よいしょ、ちょっと待ってください。よいしょ。ん。よいしょ。共有。共有フィックス。よいしょ。どうですかね。お騒がせしました。ちょっと待ってね、もう同じミスをしないようにしなきゃいけないんですけど、非常に怖いですね。ちょっと待ってくださいね。さっきの非公開にして、これで大丈夫かな。あれ4分前って書いてある。これでもそうだよね、18分。よし、どうですかね。聞こえてますか？ハロー。ちょっと今バタバタしております。申し訳ない。私も自分のコメントを見るためには、再び自分のチャンネルで動画を見なくてはいけない。よいしょ。あ、聞こえてます。ありがとうございます。いやー、ほんと皆さんごめんなさいね。本当にありがとうございます。ちょっと今さっきね、せっかく押してくれたグッドボタンとかがね、消えちゃって本当に申し訳ないんですけれども、助かりました。これで、私がもう一度変なミスをしなければ、ちゃんとアーカイブ残せると思います。本当にすみません。ちょっとね、この動画がアーカイブに残るので、これをね、アーカイブで見た方は一体何の話をしているんだって思われると思うんですけれども、すみません。先ほどまで別の枠でライブ配信をしてたんですけれども、噛んだけれども、ちょっとね、私が壮大なミスをしてしまいまして、一度枠を閉じて、再び、開始しております。なのでね、ちょっと、ごちゃごちゃ始まってしまったんですけれども、オンライン文具女子博のね、予習ということで、さっきの枠でもね、まだサイトをね、見始めたばっかりだったのでね、ちょっとね、重複するところもあると思うんですけれども、またお伝えしていければなと思います。いやー、これね、でも絶対個人情報映っちゃうから怖いね。どうしようかな。どうすれば私は回避できるだろう。ちょっと、個人情報が出そうな場所にマステでも貼っとくか。これ透けてるな。マステが透けている。ちょっと待ってくださいよ。マステとかでカバーしてワンチャンこう表示されちゃったとしても、すぐスクロールすればなんとかなるみたいな状況にしたいですよね。今気づいた、マステってさ、薄いじゃないですか。透けるんですよ。めっちゃ透けるからさ、これ黒ならいける。あ、いい感じじゃない。これなら多分ね、ここら辺に出るんですよ、個人情報が。なのでちょっとね、一部画像がね、見えにくくなりますけれども、でもこれ、そこはスクロールをして回避しようかなと思います。どうかな、これで私の個人情報は漏れないかな。容疑者。すごい雑な処方ですけれども、ちょっと今すぐできる対策がこれぐらいしか思いつかなくて、すいません。すんごい、なんか今から見た人何があったんだって思いますよね、これね。大体ね、これ一番上のところに名前出るっぽいんで、これでいこうかなと思います。はい。ということで、大変お待たせいたしました。まあね、重複する部分もありますが、文具女子博オンラインね、明日から12時からでございます。ね。で、購入特典が1万5000円以上で初めてノベルティがもらえる仕様です。ミラーですね。このミラーね、もう、たくさんはまだ持ってないか。でも、ね、もう2個目になるっていう方もいるかもしれないんですけれども。そして3万5000円以上買うと、クリアファイルとかね、
その他もろもろがもらえます。クリアファイルと、クリアポストカードとコースターですね。この3点セットがもらえます。このノベルティはね、以前ご紹介してるんですけど、見たいですか？そう、あの動画をね、見ていただければ、あのもうご紹介してるので、見れると思うんですが、ね、あ、で、今日ね、私がすでに購入している、前回の文具女子博で、すでに購入してあるものに関しては、リクエストいただければ、こんばんは、リクエストいただければ、実物、ここでまたね、ご紹介するので、ぜひ、コメント欄でね、あ、それ、これ、もし持ってたら実物見せてほしいですって言って、コメント書いてください。お願いします。Do you buy online? Yes. I'm planning to buy from online shop. Again. はい、というわけでね、で、福袋パーティーということで、今回、数百種類以上の福袋が登場するということでね、さっきも言ったんですけれども、このトップページから見れるのは福袋のみになってます。なので、すべての商品を見たい方は、あ、これ押せない、もしかして私マスキングテープ貼ったから、一番上のね、3本線が押せないことに気づきました。今ちょっと待ってください。よいしょ、このね、3本線のところポチッと押して、で、このすべての商品っていうのを押すと、全部の商品が見れます。ね。なので、パーッと見てね、あ、福袋だけしかないって思ったり、福袋で全部なんだなと思ってる方はちょっと要注意ですよ。実は単品もね、売られてるのでね。すべての商品を押して初めて全部の商品が見れます。ね。私も同じ間違いを以前したのでね、お伝えしております。で、まずね、これね、順番変わってるから多分ね、新しい商品ね、増えてると思います。1日目に見た時と商品の順番変わってるんですよね。これ多分1ページ目だよね、私もしかして。あ、そうですね、1ページ目です。大丈夫。As usually you walk around the mall looking for collections there. Usually?Yes, sometime. sometime. yes. 福袋多いです。福袋今回だって100種類以上って書いてあったからね。そう。まず、スワテリエさんの、これ韓国、シールですね。の福袋5000円ということで。ランダムって書いてあるんでね。写真見ても何来るか実際はわかんないってやつですね。あ、そうそうそう。会員登録、いいこと言ってくれました。そう。まあね、もうすでに会員登録してる人が、まあほとんどだとは思いますけれども、買うときに会員登録してったら、もう全然間に合わないんで、ぜひ今のうちに会員登録しておいてください。ただね、クレジットカードだけは事前登録できなかったんですよ。だからいつもみんなね、クレジットカードの番号困ってるんで、住所とか、そういうところは全部記入して埋めておくことをお勧めします。ね。で、そう、ちょっと私は気になってるスイマーの福袋3000円。これもでもなんかね、柄がランダムらしいです。そんなにたくさんないと思うけどね。で、このブックメモとかは単品で売ってるものなんですけど、これさっきも言ったんですけど、単品系はね、普通にオンラインショップ、その、メーカーさんのオンラインショップ覗けば買えるものもあるので、まあ、そこまで焦らなくても、いいんじゃないかなとは思うんですが、まあ送料がね、1回1000円以上かかるので、まあ送料の負担を、まあ個数で割って減らしていくっていう風なイメージで考えると、まあ買ってもいいかなっていう感じですよね。まあただ、この限定商品に関してはオンライン、文具女子博だけでしか買えないものもあるので、ここら辺はまあ、気になる方はよく見て、チェックするのがいいかなと思います。で、この文具女子博オリジナルメモ缶ね、これさっきのねさっきの配信でお見せしたんですけれども、もうね、消えちゃうんで、ここからまた新しくお見せします。これね、これが実物です。文具ティーパーティー全、あ、こんばんは、ありがとうございます。今回もね、今までと同じサイズ感でございます。だからね、やっぱ過去から揃えてる方はね、多分絶対欲しい一品だと思います。オンラインではどのくらい購入する予定ですか？
今ね、欲しいものリストを作ったんですよ。で、もう本当は全然超えちゃったんですけど、頑張って削って今3万円って感じでやばいよね。もうね、いや、もっと削らないとやばいんですけど。よいしょ。でもね、今回あの福袋なんで削れないんですよね。削るの難しい。福袋でまとめていくらみたいな、なんでこう1個削っちゃうとほとんどなくなっちゃうみたいなね。逆に難しいんですよ、削るので。これ中身これです。安い3万円安いまあ私にしては安いかもしれないけど違う。いや、もうでもだって前回のあのリアルイベントの方でね、とんでもない金額買っちゃってるんで、もう正直まあ3万が限度かなって思ってて、いや本当はね3万超え、優に超えて、最初まあでもそれでも最初5万円ぐらいでしたね。そこからちょいちょい削って、あのやっぱ1万円福袋とかを諦めたりしました。うん、それで今3万円って感じ。後で見せますね、私の欲しいものリストも。そう、これが中に入ってるメモです。30枚入ってるメモですね。で、1枚のね、分厚さは本当にあのメモって感じの薄さなので、カードとは全然違うので、そこだけあのカードかなって思ってる方はね、気をつけてください。薄いです。そう、お色がね、なんかこう紺っぽい、なんか紺にちょっとグリーンが入ってるっぽいんですよね。なんだろう、何色って言えばいいのかちょっとわかんないんですけど、大人っぽい色です。うん、結構シンプルかも。はい、というわけでしたね。こんばんは3万やばい、私の名前3万になりそうよこんばんは、こんばんは。そう、いや、抑えて3万円ですよ。いや、で、ガラスペンがありの、今回なんかね、あの、いつもパラグラスさんが、まあ、ほぼパラグラスさんだけがガラスペン出してた。あと、本当にあっても1、2本とかだったのに、なんか今回結構ね、ガラスペンいろんなところが出されてるんですよね。ちょっとびっくりしました。そう、で、猫の福袋1000円があったりとか、一粒ココフセンたっぷり福袋。これはね、あの、ココフセンたっぷり福袋毎回やられてますよね。で、あと今回、あの、文具女子博オンラインのね、あの、インスタライブご覧になった方はわかると思うんですけど、なんかすごいシーリングスタンプ、バヤリしてますよね。まあ私もね、沼ってる一人なんですけれども、シーリングスタンプ、すごいね、力入れられてるみたいで、2社さんのライブに出てましたけれども、2方ともね、2店舗さんともね、両方ともがっつりやってまして、あのセット紹介してましたね。あ、デコラッシュね、デコラッシュ、ちょっとデコラッシュのところに行ったら実物をお見せしますね。私は黒い方だけ購入してるので黒しかお見せできないんですけど、実際に弾いてみたいと思います。動画ではね、弾けなかったんでね。そうね、こんな感じで、まだシーリングワックス沼ハマってない方はね、ちょっと今回チャンスかもしれない。うん、で、サンビーさんはあのライブ出てなかったんでね、特に宣伝なかったですけど、スタンプ売られてたり、あとレインボーホリックさんね、これなんか、あ、これは違うのかな、これはベーカリーフレークシールセットっていう、またあのライブでは紹介されてなかったセットなんですけど、この可愛い文具ボックス動画付きっていうやつが宣伝されてましたね、ライブ配信で。これ7000円なんですけど、実際は1万円分入ってるらしいですよ。なのでお値段としてはお得なんで、昭和レトロ大好き、レインボーホリックさん大好きっていう方はまあ狙い目かなと思いますね。まあ、ただ今までの感じでいくと、レインボーホリックさんそこまであの激戦ってわけではない、まあね、なんて言うんだろう、こうカラーが分かれてるじゃないですか、こうタイプ、好きなタイプみたいなのが。だからすごいたくさんの人が一気に行くってわけじゃないんで、じわじわ売れていく感じだと思うんでそこまで焦んなくてもいいかなと思いますが、でもね、今までここまでお得だったのないんですよね、福袋。まあ、なんで絶対欲しい方はまあ早めにゲットはしといた方がいい。少なくともあのお気に入り10個の中には優先的には入れといた方がいいと思います、福袋系はね。まあ、やっぱ値段的にすごいお得なんでね、
で、あとスライドノートさんもライブ配信やられてましたね。あと内博さん。ちなみに私スライドノートは、A5 のサイズを1個だけ持ってるんですよ。でもこれはね、文具女子博じゃなくて、普通にね、なんかAmazonだったかな。で購入しました。これ A5 サイズ。で私のはちょっと古いんで、あの、スライドノートっていう箱押しがついてないやつですね。ただこれね、やっぱすごい音がいいです。私今かなりギッチギチに噛み詰めてるんですよ。これ多分ね、規定の30枚以上詰まってるんで。なんかね、あの、たまになんかについてくるこの白い紙を全部集めて、あの、バラバラしちゃうんで挟んでるんですけど、まあ、やっぱり30枚以上を挟むとちょっと後つきますね、紙にね。映るかな？映ってます？うん。ちょっと後つきますね。これ30枚以上あると思うんで、確実に30枚だったら傷つかないかな。まあ超楽ですよ、実際。こう本当に挟んでトントンってやってカチッってやるだけでもうノートなんで全く落ちないので、で紙自体はね、穴開けなくて済むので、これ抜けば他のものにも使えるし、今さっき跡ついちゃってましたけど、これあの2枚目3枚目ぐらいからは全然跡もつかない綺麗なままの紙でいられるので便利だなと思っております。他の YouTuber さんでも結構使ってる方いますよね。よいしょ。はい、スライドノートはそんな感じ。まあこれ今出てるのは多分 A4 サイズかな。あと両面開きタイプってやつで、私の今のやつはこう開けるだけなんですけど、両面開きはこうさらにこういくんですよね。後ろにピタってなるんで、より小スペースっていうね、書くときとかに。で、ま、スライドノートさんもね、売り切れはするけど瞬殺ではないみたいな感じのイメージですね、いつもね。内博さんはね、この限定セットとかはすぐなくなります。やっぱお得度も高いし、こっちの内博福袋セットもね、7000円が5000円なので、なかなかお得度は高いから、内博さん狙ってる方はあの絶対お気に入りに入れて早めにゲット、一番ゲットぐらいの気持ちで買った方がいいんじゃないかなと思いますね。で今回沖縄さんがあのプロジェクトペーパーとかですよね、沖縄さんって。あのこのワックスペーパースターターセットとか、福袋リングノートセット、福袋ステッチノートセットっていう、なんかめちゃくちゃいっぱい福袋出されてて、私的にはこの福袋ワックスペーパースターターセットすっごい気になってたんですけど、予算的にね諦めました。これ狙ってる方います？そう、これちょっといいなと思っちゃって、でも今我慢しようと思っているところでございます。ね、他にあとね、ここら辺は単品商品ですもんね。で、あ、BGM さんね、このね、百貫福袋は多分瞬殺。うん。百貫福袋は多分すぐなくなると思う。何個用意されてる ?50 個 ?30 個か。あ、これはすぐなくなると思います、多分。うん。この前の文具女子博でスライドノート買いました。いやね、スライドノートね、やっぱ便利ですよね。特にね、あのお仕事を外でしてる方、そのあの書類とかをねまとめて、こう実際ノートとか書くものを外に持ち歩かなきゃいけない方にとってはめちゃくちゃいい商品だと思いますよ。うん。なのでね、よいしょ、ちょっと待ってね、よいしょ、コメント、ね、あ、ごめんなさいね、読めてなかった。今回横浜でシーリングワックスドハマりしました。シーリングワックスね、一回始めちゃうとね、もうどんどんロー欲しくなるし、ワックスね、ビーズワックス欲しくなりますよね。そう、福袋ってね、1個あたりはね、その単価はねもちろん超お得になってるんですけど、まとまってるからね高くなっちゃうんですよね、単価っていうかね。そうで、そうだからこの BGM さんの100巻入りは、お気に入り絶対登録した方がいい、買う人はね。
いろどさんのねフレクシールセットって、これ多分初めて出るセットだと思うんですけど、いろどさんもね何種類かあって福袋、そう意外とね紙よりも布の、いろどさん布に貼る方のシールセットとかの方が売り切れてたりするイメージがある。 So what are you shopping for this time? Stationery again、mm. Japanese stationery. This time it's a happy back parade festival. こんばんは、こんばんは。ね、そう。で今回あとオンラインワークショップがあるんですよね。これ受ける方います？いや私ちょっとこう初めての試みすぎてなんかどうなんだろうって思ってるんですけど、皆さん受ける方いるのかな。ね、面白い試みですよね。で手書き時間、メッセージカード、メッセージカード白黒っていう、これセットですね、白と黒のね。いやこれもね気になってはいるんですけどね。でこの手書き時間ミニインクセットくすみ、これね、これ私購入してるので、もし見たい方がいれば今書きますけど、います？います？あ、え、ワークショップ笑いました、笑った、笑ったの？いやワークショップね初めての試みですよね。手書き時間実際に書いてほしいっていう方います？狙ってるけどどんな感じかわかんないから書いてほしいなみたいな、いなかったらこれ結構掃除大変そうなんでやめようかなと思ってるんですけどこんばんは、こんばんは。そう、あ、買いました、もう買ってる方さすが。あ、そうそうそう、黒板消しクリーナーついてますよ。これ超気になっ、あ、超気に入ってる。これ、これ、あ、ごめんなさいね、ちょっと脱線、あ、インク気になってます。ありがとうございます。じゃあ書きますね。これね、これちょっとね、脱線しますけど、今回のオンラインじゃ買えないんですけど、これね、めちゃくちゃよく消える。汚れが。これ今まで使ったクリーナーの中で一番綺麗になる気がしている私は。めちゃお気に入りです。あとゴムなんで結構伸びるんですよ。まあ一番上までね届かないのが残念なんですけど、まあそもそもこれねストラップつける場所じゃないしっていうね、あれなんですが、すごいよく消えるの。超おすすめ。ぜひ次は買ってください。あ、そこが浅くて使いにくいです。なるほど。もう使ってらっしゃる方がいる。ね、今日ね、ごめんね、めちゃくちゃ汚いタオルが、これスタンプ拭いてるタオルなんですよ。なんでちょっと汚いんですけど、インクがついちゃってね、汚いんですけど、あ、こんばんは。今日ね、ライブ？インスタライブでやってたんですけど、このインク時間違う、手書き時間は、ガラスペンでも顔料系だからすぐ拭かないとやっぱくっついちゃいますって言われてました。だからつけペンが一番おすすめって言われてましたね。マネスはアウト、マネスはもう詰まっちゃうと思う。で、つけペンが一番おすすめで、ガラスペン説明書にはねガラスペン使えますって書いてあったはずだと思ってたんですけれども、書いてないか。そう、ガラスペンもね溝があるじゃないですか、結構ねすぐちゃんと拭き取らないと固まっちゃいますって言ってました。とりあえず試し書きじゃあしましょうかね。その何でもノートに行きましょうか。何でもノートね、何でもノートと、あとこれなんていうの、ミルキーカラー、くすみミルキーカラーなんで、クラフト用紙的なやつ使いましょうかね。ちょっと模様入っちゃってるんですけど、よいしょ。でガラスペンがちょっとね、私も初めて使うガラスペンなんですけど、これこの間ねライブ配信中に皆さんと一緒に当たりを見守ったガラスペンでございます。これをちょっと使ってみたいと思います。まずこれね色とか書いてないんで、自分でラベルとかつけたくなりますね。何も書いてないんですよ。これね多分なんだこれなんだ、多分これがバジルでしょ、これがシナモンで、これがアネモネかな。これね、この間紹介しちゃって順番多分変わっちゃってるんですよね。これアジサイかな、これがリラかな、
ちょっと名前書いといてほしいですよね。あ、これでもあれか、あのサイト見て単品で見ればわかるわあ、リラがね紫だった。なんで多分これがアジサイですね、多分ね。ちょっと待ってね。あ、これあれか、お店ごとで見ないと順番がバラバラになってるんだ。そう、ちょっとね見にくいですねえへへ。IC さん、 IC さん、これが、あ、これアジサイ、うん、そう、これアジサイです。でちょっとアジサイからいきますね。よく振って、うわ、もうね、もうね、バラバラ。ちょっとティッシュ引いとこう。よいしょ。このね、もともと最初からインクを多分入れた時にね、このちょっと脇とかについちゃったやつが固まってるんですよ、すでにすごいね。いきますよ。ちょっと私も初めて使うガラスペンで、しかもこれね、ちょっと筆先がね、すごい変わってるガラスペンなんですよ。なので、おお、すごいすごい。あの、特に問題なくつけペン、つけペンっていうか、このガラスペンでもインクはしっかりつきますね。これね、ポチョニブっていう太い、太く書けるペンなので、だいぶ癖があるガラスペンなんですけど、こんな感じ。よいしょ、すぐ拭きます、すぐ拭きます。あ、ほんとだ、めっちゃめっちゃ色つく、やば。ちょっと待ってね、これ結構ね、やばいかも侮ってたかも。すっごいね、これはね、つけペン買った方が良さそうですね。これはね、ちょっとまずいこれはちょっとまずい。今拭いてもこんだけしか取れないんですよ。これでもちゃんと取らないとやばいんで、あのね、普通はね、このタオルで拭けばね、言ってくれるんですけど、全部ちょっと、ちょっと一瞬これ水濡らしてきていいですか。これ固まっちゃうとこのガラスペン使えなくなっちゃうんでおっと、あ、全然違うこと聞いていいですよ。ちょっとじゃあ、あの、打っててください。ちょっと一瞬、一瞬水で洗ってきます。やばいかもやばいかも、これ思ってる以上に。これでもガラスペンのあれかな、溝が深すぎたかなすごいね、インク残っちゃう。これつけペンの方がおすすめです。めちゃくちゃ、あ、一応取れるわけど、これめちゃくちゃね、くっつきやすい。確かに他のインク結構ね、サラサラ落ちてくれるんですけど、これね、だいぶ、うわ、怖い。だいぶね、残りますね。しっかり密着系みたいな。やばー。これは後で念入りにお掃除しないと、ガラスペンダメになっちゃうかも。皆さん、つけペンがおすすめですよ。つけペン。推奨されてるのはつけペンなのでね、これは完全に私が悪いんですけれども。あ、お湯？お湯で洗わなきゃダメなの？そうか。え、結構ね、あの、他のインク、あの、染料系のね、インクだと、そのまんまこのタオルで拭けば、これマイクロファイバーなんで、ちゃんと溝に入ってくれて、全然すぐ落ちるんですけど、ちょっとね、じゃあ綿棒で書きますね。これちょっとね、ガラスペンだとダメだということ、ダメっていうかね、ちょっと使いにくいということが分かったので、ごめんなさいね、これ私も初めてね使ったんで、いい勉強になりましたね。わ
かんないもんですね。やっぱ使ってみないとね。ちょっとこれまだね、インク残ってるんで、後で綺麗にします。やっぱ顔料系ってこう粒子があるからか、残るんですよね。溝にね。皆さん気をつけてね。買うじゃないや。ガラスペンでも大丈夫かなと思ってる方はね、参考になれてたら嬉しいんですけれども。よし、じゃあちょっとあれだ。綿棒で書いていきましょうかね。いい勉強になりました。めっちゃ汚い雑巾が写っている。これただのスタンプインクなんで、ゴミとかじゃないからね。よし、じゃあ次が次が、あ、待って、さっきなんか質問したいって言ってた方いたよね。ちょっと待ってね、コメント見ます。あれ、コメント見ます。あかねさんがいつもインク小分けにしてる瓶ってパラグラスさんとか今のペンとか入りますか？今のペンは本当この間買ったばっかりなんで、ちょっとまだ試してないんですけど、パラグラスさんのは入ります。ギリギリだけど、うん、入りますよ。普通に入ります。それで、あ、そうだ、お湯でね。あ、こんばんは、こんばんは。間に合ってますよ。ちょっといろいろ今回のね、配信、なかなかトラブルチックで、申し訳ないんですけれども。あ、ぬるま湯。あとね、一応ね、ギリギリ、なんとか、パッと見はね、綺麗になったので、あとはもう本当にちっちゃい粒子ぐらいなんでね、多分これだったら、最悪、長時間お湯につければ取れると思うので大丈夫です。ありがとうございます。ご心配をおかけしました。じゃあ次、これ、これ何色だっけ？これが、アネモネね。アネモネ。あ、こんばんは。今ね、手書き時間のインクのお色味をお見せしております。ちょっとね、私がつけペンを持ってなくて、万年筆を空っぽにしていつもつけペン代わりにしてるんですけど、この顔料インクだとね、詰まっちゃうので、ちょっとね、ガラスペンを使ったんですが、とんでもないことになったので、今回綿棒を使わせていただきます。ごめんね。色が分かればいいかなということで、いきますよ。あ、分かる。めっちゃ分かるね、色ね。なんかね、なんだろう。すごいマットなの。本当に昔流行ったミルキーのいい、感触。顔料だなって感じがします。なんだろう、本当に不透明、超不透明です。めっちゃ太くなっちゃったからめっちゃ太くなっちゃったからすごい書きにくいんだけど、よいしょ。皆さんはちゃんとね、つけペンで楽しんでくださいね。なかなかいないんじゃない、綿棒で書く人。黒の紙に、ね、でしょうね。黒の紙にとても映えると思う。ちょっと今ね、私の手元にあったのが、ごめんなさい、クラフト用紙と、この普通のノートなんで、黒はね、もっとより映えると思うんですけれども。でも白でも全然可愛い。うん。ザ・マットインクって感じですね。見てこれ、これわかる。この黒いところが、これもともとこの商品が多分梱包された時にこの縁にくっついて乾いちゃったものなんですよ。これがね、結構あるのよね、この手書き時間の蓋。なのでね、ちょっとね、これこういうのをティッシュとかね、引いて事前準備しとかないとインクがね、垂れちゃうんですよ。そこだけお気をつけください。すごく可愛くてインクの色も可愛いし素敵なんですけど、ちょっとね、なんか元々の梱包がなんかこういうゴミが入りやすい感じになっちゃってますね。で、次がこれがリラですね。リラ、紫色リラ。あと、そう、よく振らないとね、だいぶね、あれよ、だいぶ偏ってる。水と分離してますね、だいぶね。よいしょ、リラ、リラいきます。
ちょっとね、これ今綿棒なんでね、どうしてもかすれちゃうんですけど、よいしょ、こんな感じ。まあ、このクラフト用紙にもすごい映えるんでいいですよね。あとね、多分これ、書いてあったかな、水とかでね、確か濃さを変えれるんじゃなかったかな、そんなことが書いてあった気がするんだけど、よいしょ、紫、リラ、こんな色です、これね、こんな感じ。まあ、水分が蒸発してしまった場合は水を足してくださいって。でもね、また水を足すほど色は薄くなりますのでって書いてあるから、逆にね、薄くしたい人は水入れるといいと思う。で、次、これがシナモンです。シナモンね、よいしょ、シナモン、シナモンいきます。あ、思ってたより茶色ですね。がっつりシナモンって感じだ。もっとなんか黄色っぽいのかなと思ってたんですけど、結構茶色ですね。うん、かわいい茶色って感じ。おう、つけすぎた。クラフト用紙に茶色だとちょっと映えないかな。こんな感じです。まあ、黄色みが乾くとちょっと黄色み出てくるかな。マステの福袋気になってるんですけど、コラージュになかなか使うのがうまくできなくて躊躇しています。大丈夫です、マステはめでるものです。私なんてまだ開けるのすらもったいなくて、あ、一旦落ちます。はい、ありがとうございます。ね、もう開けるのすらもったいなくてずっと眺めてますよ。大丈夫です。いや、100巻福袋私買って動画にもしてますけど、まあ、満足度は高いよね。やっぱ100巻入ってるってあんまりないから、ドサーってくるのは楽しいですね。やっぱワクワクしますね。あれ、これ最後の一色、これがバジルかな、バジルですね、緑色バジル。あ、バジル、なんか思ってたより可愛い緑かも。あ、思ってたより可愛い緑かも。なんか一番ね、なんだろう、透け感を感じる。超個人的な意見ですけど。まあ、あとね、これまた何のペン使うかによって、その、つけペンとかだとまた、インクのね、出方が変わるんでイメージ変わるかもしれないんですけど、今日これ綿棒になっちゃったんでね。そう、でもガラスペンは思ってた以上に危ないってことが分かったんで、皆さんお気をつけください。インクは乾くと耐水性になっちゃうのでね、怖いね。はい、緑ね、なんか緑一番くすみも強いし、ちょっと透明感がある気がしますね。混ざりが足りなかったのかな。ね、こんな感じです。緑一番好きかも。ちょっとでも参考になれてたら嬉しいです。よいしょ。で、緑の発色綺麗ですよね。これいいよね、この緑可愛いなと思います。なんかあんまり他のペンでない緑って感じがする。ピンクとか紫は結構ある気がするんですけど、こういう色見たことある気がするけど、緑ちょっと独特かなって感じがしますね。はい、というわけで、次が、よいしょ、ちょっと待ってね、しまっちゃいますね。あ、箱見たい人ね、箱。あ、こんばんは。まだ大丈夫です、全然大丈夫。今ね、すでに持ってるものを実物でお見せしてます。箱ね、こんな感じで金の箔押しがされてて、エンボスの柄がついてます。
そうで、このあの半透明のね、グラシン紙じゃないや、トレーシングペーパーの帯がついてて、ここにね、色味が書いてあります。6ミリ入ってるやつですね。各瓶6ミリ、うん、です。結構、ね、箱自体はしっかりしてるので、あの紙のねベコベコへこんじゃうような箱とかとは違って、本当に硬い箱なので、あの収納ケースとしては非常にいいあの箱だなと感じております。はい、というわけで次が、よいしょ、今ここまで来ましたね。あ、これ IC だ、ちょっと待ってね。そう、このね、ちょっと難点が、今すべての商品を見るにしてるじゃないですか。そうするとね、あのお店ごとじゃなくて多分追加された順なんですよね。なので、あのすごいね、あの見にくい。お店ごとじゃないんで商品が飛ぶんですよ。で、オリジナル箔フレークシール、うん、文豪さんが販売されてるガラスペンを洗う、あ、そうですよね。知ってます、知ってます。なんかこういっぱいブラシがついてるやつですよね。歯ブラシね、確かに歯ブラシいいかも。オリジナルフレークシール、オリジナルクリアスタンプということで、持ってますけど見たい方います両方買ってます。見たい方いればコメントくれればちょっと後で出します。で、アートプリントジャパンさんは、あのノベルティでもね、このクリームソーダのクリアマスキングテープくださったとこですね。文具女子役でね、旅する喫茶 B セット、これ A セットもあったし、なんか C セットもあったんじゃないかな。3色ぐらいあった気がしますよ。これね、最初欲しいなと思ったんですよ。こんだけ入って1320円なんでね、いいなと思ったんですけど、ちょっと予算的に諦めた一つですね。で、また、風浪さんね。風浪さん、今日ライブ配信でも出てましたけど、あの、完璧スターターセットが出てましたね。うん。で、これはワックスとスタンプヘッドのセットか。で、甘味堂さんは、さっきの、あ、じゃあ、甘味堂さんじゃないか、さっきのは。ここ付箋って甘味堂さんですよね。甘味堂さん、さっきのね、ここ付箋たっぷりセットと、この、ペントネブーケっていうやつのたっぷり福袋があるみたいですね。以前、あかねさん動画で気になってた、アリサンダーカメガネさんの文具ティーパーティーのハンコもおられるそうで、ハンコの場に、了解です。後でお見せしますね、実物。そこに行ったらお見せします。これ、レタープレスレターズっていう会社さんは、こうなんか、新しいノートをいっぱい売ってらっしゃるみたいですね。で、フレークシール何枚くらい入ってるか。あ、もうね、フレークシールはね、フレークシール帳に入れちゃったんですけど、確か。ちょっと待ってね。あったあった、これこれ。私のフレークシール帳がこれなんですけど。これですね。フレークシール4、15デザインが45ピース入ってます。こんな感じ。フレークシール。で、ちょっと今ザザッと掴んだだけなんですけど、フレークシールこんな感じ。ゴールドの箔がついてて、ビスケットとかね、インクとかマカロンとか、切手とかもありますね。いちごもあるし、パフェですね。あとはこの文字のティーパーティーとかもあるし、お花もあんのかな。お花と蝶々ですね。うん、まあ、質感はね、BGM さんの会社が作られてるので、このセット、今までのね、 BGM さんのフレークシール持ってる方はそれと同じだと思っていただいて多分大丈夫だと思います。けど、どれもしっかり箔がついててすごい可愛いですよ。うんね、45枚は結構たっぷり入ってるなと感じました、これ出した時ね。柄は全部でこんな感じですね。 OK かな。悩みは解決したかなよいしょ。で、よいしょよいしょよいしょ、なんかおいしょしか言ってないね、かわいいですよね。旅リオさん、
パビリオさんはこのレースステッカーは、いつも売られてますね、うん、結構ね最後の方まで残ってますけど売り切れる時もあるって感じですね、うん、エクシムさん、エクシムさんは、ヘッドとスタンプヘッドとワックスですね。あ、じゃあここで一応お見せしときましょうか。ちょっと待ってね。おいしょ。おいしょ。わあ。第3次。よいしょ。ちょっと待ってください。シーリングスタンプの、よいしょ。これですね。これがね、多分1回目の配信かなの時に言ってた、パラグラスさんのシーリングスタンプなんですけど、クリームソーダの方ですね。そう、クリームソーダの方で、あ、そう、パラグラスさんのインクにもエクシムって書いてあったんですね。そうか、忘れてた。そう、パラグラスさんね、エクシムさんとコラボして商品出されることが多いみたいで、このスタンプヘッドもエクシムさんなんですよ。なのでこれでね、このエクシムさんの喫茶店、大丈夫今大丈夫ね、喫茶店とアニマルメロンソーダワックスセットってあるじゃないですか。このメロンソーダがこれなんですよ。これと全く同じ盤面なんですよ。なのでパラグラスさんのこのシーリングスタンプが欲しいなって思ってる方はエクシムさんでこのワックスとヘッドのセット買っちゃうと被っちゃうんですよ、スタンプが。このパラグラスさんのこの取っ手は外すことができないので、これで1個の商品なんですよね。なのでパラグラスさんでクリームソーダのこのスタンプ買いたいなってちょっとでも思ってる方はエクシムさんでは別の柄を買った方がいいです。かぶっちゃうから。そう、ちなみにパラグラスさんではこのメロンソーダとあとシマエナガが出てるんですけど、このエクシムさんがね今回売られてるこのシマエナガとメロンソーダはだから被る可能性があるってことです、もしパラグラスさんで買うつもりならば。なのでスナネコとか買っといた方が、あとリス、モグラ、ここら辺買っといた方が絶対被んないかなって。まあ今後出るかもしれませんけど、とりあえず今すでに出てる段階ではもうこのクリームソーダと、シマエナガはパラグラスさんのスタンプヘッドとは被っちゃうので、パラグラスさんを買う予定がある方はとか狙ってる方、そのパラグラスさんね、数が数なので欲しいと思っても絶対手に入るものではないのでね、時間かかっちゃうかもしれないんですけど、まあ買おうかなって考えてる方はエクシムさんでは違う柄を買うことをおすすめします。ちなみに今のクリームソーダ柄で押したスタンプがこれです。これね、以前動画でやってます。パラグラスさんの個展の動画を見ていただけると最後にこのシーリングスタンプでご紹介してるので、ぜひ見てみてくださいね。可愛いですよね。よいしょ。まあパラグラスさんのねシーリングスタンプはね、まあ数限られてると思うんで大争奪戦になるとは思います。そう、エクシムさんね、まあこのメロンソーダとシマエナガ以外にもめっちゃいっぱい種類あるっぽいんで、スナネコとかリス、モグラ、これはワックスのセットかな、ね、たくさんワックスのセットとかもありますし、なんでまあシーリングスタンプ気になってる方はね、今のことを念頭にだけ置いて、まあ全然パラグラスさんはいいかなって思ってる方だったらエクシムさんでヘッドだけ買って好きなね、ハンドルつけるのもおすすめですし。そう、一個難点はだからパラグラスさんのはあれガラスの部分とヘッドがセットになっちゃってるんで外せないんですよ。だからもうあれは
ハンドル、あのスタンプはあのハンドルじゃないと押せないハンコにはなるので、ハンコっていうかシーリングスタンプになるので、別のね自分の持ってるお気に入りのハンドルをつけたいっていう方は買ってもいいかもしれないですね。そうで、あとなんかオリジナルグッズで今回はなんかトートバッグとか T シャツとかもね出てるみたいですね。これあの売ってましたよね、会場でもね。で、私はこの余白さんのデザインペーパーセットめちゃくちゃ狙ってます。これ私会場で買えなかったんですよ。そう、売り切れちゃって1日目に買えばよかったなとか思ったんですけどね。そう、ちなみにあの文具女子博オンラインのあのインスタライブでも言われてたんですけど、全ての商品において個数制限があって全部2個までしか買えないです。これを覚えておかないと、3つ欲しいって思ってると買えなくなることがあります。3つにするじゃないですか。しかもね、3つって選べるんですよ確か、数字確かね。そう、私前回の文具女子博オンラインで2個までって知らなくて、コモさんのマスキングテープ福袋をね3つ買いたいと思って3って選んだんですよね確か。3って選べたと思う。それでお会計しようと思ってボタン、確定ボタンを押したら、あの在庫が不足してますみたいなこと言われたかな、ちょっと表示忘れちゃったんですけど、2個までしか買えないってことが分かって振り出しに戻ったんですよおーと思って、そうなんとか買えましたけど。そうなんで、あの皆さんよ、どんなに欲張っても2個までずつしか買えないのでね、2個以上欲しい方はお会計分けてもう1回買いに行くしかないかな。多分1回計ごとに2個までだと思うので、気をつけましょう。私はこのデザインペーパーセット2個欲しいなと思ってます。そう、でも複数欲しいのこれぐらいかな。そう、まあ本当はね悩みどころなんですよね。紙箔で買えばノベルティももらえるしとか思うんですよ。そう、今回のねこのオンライン文具女子博で1個難点なのは、各ショップさんのノベルティはないということですね。それぐらいかな。うん、まあでもね、デザインペーパーちょっと何個あってもいいと思うんで、先に買っとこうかなと思ってますね。よは、あ、明日仕事なんでお疲れ様です。そうですね、もう12時過ぎちゃったもんね。ありがとうございます、おやすみなさい。明日ね12時なんでねやばいよね。ちょっとスピード上げましょうか。余白さんね、他にもペンとか、ノートのセットありますね。でオリジナルグッズがあって、あと今回ね文具女子博初出展されてた猫とさん、あの猫のマスキングテープと養生テープばっかり売られてる方、このお腹出してる猫ちゃんのマスキングテープだったかな、がすごい瞬殺で売り切れたらしいんですけれども、こちらね、オンラインでも買えるようになってると。で、余白の福袋、これね毎回出されてますけど、私も今回買おうかすごい悩んでます。うん、前回買ってすごい中身良かったんですよ、豪華で。まあこの写真の通り柄だけがランダムで来るって感じだったんですけど、まあ3000円でモリモリ入ってるなって感じでね。余白さんマスキングテープ1個だけで500円ぐらいするじゃないですか。なんでそれがもうすでにクリアテープも入れたら5個入ってるんで、すごいお得なんですよね。さらにメモパッド入って、フレークシール入って、でクリアファイルとシールも入ってるんでね。まあ、余白さんの福袋はすぐなくなります。うん。なので絶対お気に入りに入れておいた方がいいです。そう。で、文具女子博限定のマスキングテープセットも余白さん売られてて、ここら辺は猫とさんの単品売りですね。で、文具女子博限定フォンテセットっていうのもありますね。まあ、フォンテさんは、これは何が文具女子博限定なんだ？インクのカートリッジかな？カートリッジミックスが、あれなんかな？文具女子博限定なのかな？あ、500円お得に手に入るみたいですね。うん。あと7本フォンテが入るペンケースがついてくるんですって。価格が文具女子博オリジナルっていう感じですね。これはね、フォンテさんね。一応今、フォンテさんも本屋さんとかね、一部の書店、文房具店で買えるんでね。うん。まあ、お安くはなってるんで、
まだ持ってない、これから買いたいって方はまあお得かもしれない。あと、コマモノラボさんは、オールドレッサーのクリアテープ福袋ですね。4個入ってんのか。これはでも、柄はランダムなのかな？そうですね。このたくさんある種類から4柄ランダムなんで、まあ、待てる方は文具女子博とか、ネットでも買えるんかな？買えないのかな？このグ、どうなんでしょうね。文具女子博限定のお買い得価格なだけだと思うんで、多分ね、ネットでも柄買えると思うんですよね。なんで、まあ、お得感よりも自分の欲しい柄みたいなのが決まってる方は、焦らなくてもいいかもねって感じですね。で、まあ、他にもトートバッグとか、フォンテ系があって、あとラウンドトップはなんかこの新しいキャラクター？これあんまり私知らないんですけど、パンとビスコセットっていうね、新しいキャラものもありますね。で、文具女子博オリジナルサラサー。あ、で、お裾分け袋。これすごい良かったですよ。私ちょっと追加でもう一袋か二袋買おうかなと思ってるぐらい結構良かったんで、ちょっと待ってね。あれ、どこしまったかな。あれ、今すぐ出ない。あれ、ちょっとね、今、あら、珍しくちょっと今すぐ出ないかもしれない。ごめんなさい、ちょっとね、今見当たらないや。私どこしまったんだろう。いつもね、ちゃんとしまうんですけど、非常に申し訳ない。紙の質感的には普通に、カレーパンとか入ってる感じの、結構ペラペラのね、シャリシャリいうタイプの袋です。いや、私マジでどこやったんだろう、袋。逆にちょっとショックなんだけど、まあ、どっかには入れてますね。ちょっと今すぐ出ない、申し訳ない。ちゃんと片付けてるんだけどな。で、そう、今回ね、インスタライブでも言われてたんですけど、やっぱり横浜限定のティータイムのインクは出なかったですね。今回この2色だけ、文具女子博オリジナルインク2色だけだったみたいです。で、そう、これ一瞬悩んだの。この文具女子博プチパレードセット、これ過去の文具女子博のセットなんですよ。ね、もう終わってるやつなんですけど、値段的にはめちゃくちゃお得ですよね。アンテリックさんのボールペン2個とアクリルキーホルダー1個と、マイルドライナー3色と大バンドのこの箱のゴムバンド2個ついてて1000円なんですよ。なんでお値段はめちゃくちゃお得なんですけど、まあ、過去作っていうのとっていうところですね。過去作っていうのをどう思うかっていうところですね。もう私的には全然過去作でもいいやと思って買いたいなと思ったんですけど、これもね、予算的にちょっと優先順位が低くてですね、今のところ先行漏れしてますね。そう。あ、で、イロフルね。イロフルも、私持ってるんですけど、今回これはね、でも、バイブルサイズのリフィルとかみたいですね。イロフルは、あ、これね、イロフル。よいしょ。私はね、文具女子博限定のこの、なんて言うんだろう、ルーズリーフ、穴とかもないルーズリーフなんですけど、触った感じはね、あ、まだやってますよ。まだやってます。いや、見るもの多くて、触り心地はね、普通のノートと同じ、ちょっとだけ滑らかかなって感じがしますね、紙質がね。まあ、確かにインクとかをよく発色してくれるので、例えばこれマイルドライナーピンク、今2回やっちゃったけど、他にも
なんか色あの普通にいい紙だなって感じの書き心地ですね。今ちょっと手元にあるペンをとりあえず取って書いてますけれども、よいしょ遅れましたがいらっしゃい。大丈夫、まだねいろいろやってますまだいろいろやってます。ちょっと今日の配信はなかなかバタバタしてしまって、とんでもハプニングから始まったんでね。よいしょ、あ、おやすみなさい。そうね、明日お仕事のある方、朝早い方とかはねもう寝たいですよね。すいませんすいません、皆さんがアーカイブを12時前に見てくれると信じて、私はもうちょっとだけ頑張りたいと思います。まあ、今ザザッと持ってるペンバーって書いてみたんですけど、発色はこんな感じですね。あの普通のノートの中でもまあ高級だなって感じの紙質かなっていう感じで、すごく書き心地もいいですし、確かにこのピンクとかね青とかがすごく発色はいい気がしますね。うん、そうなんで、まあ色フル紙沼に入ってる方は買ってもいいんじゃないかなっていう代物でございます。今回特にバイブルサイズで出てるので、いつもの手帳とかでね使えるサイズだと思うので、使いやすくどんどんなってってるなっていう感じがしますね。よいしょ、今までねあの製本されてるノートしかなかったのでね、ノート固定になっちゃうの嫌だなって方もいたと思うんですけど、でスライドノートのカレンダーセットがあったり、あと今日ライブ配信でもやってましたけど、なんかペンケースのねノートセットを TS さんは売られてましたね。あと私これ気になってます、内ハックさんの新作6種類のステッカーセット、これはねちょっと買いたいなと思ってます。 いつもねステッカーどうしようかなどうしようかなと思って結構優先順位下げちゃって変えてなかったんですけど、まあ、今回6種類セットになってて、お値段も1540円で、まあ箔もねせっかく持ってるん で絵描けない人間なんでねあ、アーカイブ、はい、お疲れ様です、ありがとうございます、嬉しい、ありがとうございます。あ、皆さんもしまだいる方はぜひ忘れないうちにあの高評価の方よろしくお願いしますあとね、もしまだの方いたらぜひチャンネル登録もしていただけると大変励みになります、よろしくお願いしますね。私は内白ステッカー新作6種セットはちょっと気になってますね。で、あとライブとかに出てなかったですけど、このマイブブさんの海外文具詰め合わせセットとかもあったりとか、韓国シール詰め合わせとか、やっぱシール多いですね今回ね。マスキングテープ、これいつものやつですね、 BGM さんのマスキングテープランダム福袋10缶入り、10缶で1000円、10缶で1000円なので、正直言って100缶で1万円と単価変わんないですよね。そうで、スタンプスタンダードさんのハンコがあったりとか、あと正当社さん、この私以前ご紹介してるんですけど、このマスキングテープのね限定の柄が売られてますね。私全部は買ってないんですけど、猫のやつとミモザのリースと色づきと、あとこれかな、これだけ文具女子博限定今手元にあるのでお見せすると、まあ私もね広げてないんであれなんですけど、こんな感じの柄、今回これは全部7柄セットなのでね、もう選ぶとかっていうか全部来るんですけど、これが色づき、さりげない感じで可愛い。でミモザのリースね。でこれめっちゃ激推し、ね、猫とハサミの増印象ね、可愛いです。
この柄自体はね、あの別に限定じゃないんですけど、あ、はい、明日頑張ってくださいおやすみなさい。そこの柄自体はね限定じゃないんですけど、色味が違うんですよね。色味がすごいね、より淡い色味になってます、文具女子博限定はね。そうで、これを含めた、これ今4つしかないんで、あとプラス3柄あるんですけど、セットになってますね、3080円。これはお値段がお安くはなってるのか、なんかここ画面が変だぞ、なんか画面が変。あ、お値段が安くなってるとかっていう表記はないですね、うん。これね、1個440円なんで、440円 ×7。あ、ね、お気に入り10個に絞るの大変ですよね。わかります。私もめちゃくちゃ悩んでます。未だに悩んでます。あ、3080円が定価なので、あ、同じですね。値段は安くなってない。値段は安くなってないけど、なんかね、ポストカードついてくるんですって、おまけで。オンライン限定の。うん。まあ、なのでね、まあ、文具女子博限定なので、次のポップアップとか、あとは地方とかが行ける方は、まあ、今焦らなくてもいいかもしれないですけどね。そう、まあでもどの柄もめっちゃ可愛いんでおすすめではある。それからザザーとザザーと見ていきましょうね。どこまで行った？あ、ここね。あ、これね、デルフォニックスさんのオンライン文具女子博限定のね、この夜空の柄。夜空の柄も今まで何回も出ててね、何回も買いたいと思いつつ、いや今回は予算がっつっていつも諦めてるんですけどまあ今回も多分諦めますね。でも今回は新しくね出たマノワールシリーズの柄がめちゃくちゃ可愛いんでね、結構満足してます。マノワールの方は M のセット、 M のノートとこのケースがついてるっていうセットが売られてますね。なんかね、この M サイズは文具女子博でしか売られないんですって。そう、 L サイズはマノワール普通に店頭でも売られるみたいなんですけど、 M サイズは文具女子博限定なんですって。でもね、このウェディングドレスの M サイズは金の箔が押されてないんですよ。金の箔じゃないんだって。今回のね、マノワールシリーズお見せすると、私はバラの柄だけ持ってないんですよ。バラの柄だけはね、2日間しか行ってないんでね、マックスの4冊しか買えなかったのでゲットできなかったんですけど、まあこんな感じですね。マノワールの一般がこの4つ、この4つ。マカロンはめちゃくちゃ人気。これ単品でも売られる、単品では売られない？今回どうなんだろう。デルフォニックさんはね、狙ってる方多いと思うんで、お伝えできることはお伝えしようと思いますが、違う、ちょっと待ってね。ウルバーン。どれ？これでいけるかな？マノワールは製本版だけなんだ。そっか。あ、違う違う。これはね、ちょっと待って。あ、そうですね。このマノワールの普通柄、通常版の柄は M サイズしか出ないんですね、オンライン文具女子博だと。これ L サイズなんですよ。そうだ、 M サイズしかないです。で、このカスタムの方は5冊セットと、あとは製本版の各1冊ずつが売られてますね、うん。そうか、この柄は M サイズしかないみたいです。でも柄は一緒なのでね、
マカロンがこれで、これがなんかお庭のティータイムみたいなやつで、これがお皿で、これがウェディングドレスで、これ L 版はこのすごい箔押しがされてるんですけど、 M はね、あの箔がないんですって、印刷のみらしいです。うん、なのであの L 版箔があるからね、 M でも箔があると思ってるとちょっとがっかりすることになっちゃうのでお気をつけください。 M は箔がないみたいです。で、製本版がこれですね。これが文具女子博限定の、ロール版で、これはね箔がないんですよ。これはただの印刷のティアラなんですけど、なんとオンライン文具女子博限定にもこれと同じ柄なんですけど、より濃い青のノートとブックマークのセットが出ていて、これ最初ね、なんかあの画像ミスかなって思ったんですよね。同じだから。でもこっちはね箔がついてるんですよ、ティアラに。だからティアラがキラキラなの。今日オンラインのあれでね、あのインスタライブでねやられてたんですけど、そう、あ、これブックマークの方にも箔押しのティアラの絵柄がついてるんですって。だからこれ箔押しティアラセットだ。いや、こっち買っちゃったからさ、これどうしようかすごい悩んでるんですけどこれオンライン文具女子博限定なんですよね。いや、これでも同じ柄だしなとか思ってね。そう、しかもね、さっきコメントに書いてくださったけど、あの私もねロールバーンの使い道すごい悩んでるっていうか、宝の持ち腐れになっちゃってるんですよね今。だからねね、悩みますよね。夜空がね可愛いですよね。そうなんですよ。だからちょっとね悩みますねね、のロールバーンのね使い方、皆さん結構何でもバンバン貼っちゃうっていう方、私も質問したら多かったですけどね。で、なんだっけ、カスタムロールバーンが、表紙がこの手紙のやつと、この鳥かごのやつと、あとケーキと紅茶ですね。で、あともう一個私が買えなかったバラがありますね。ただまあ今回はこれ製本版ということでね、このリングとかバンドとか、あとこの髪の色ですねが決定されてしまっているので、まあそこだけご了承の上っていう感じの買い方にはなるんですけど、バラがこれですね。そう、バラはね私は今回買ってないですね。でこのオンラインでね買おうかなってすごい迷ったんですけど、私全部ね中の紙を白で統一してるんですよ。まあ、これはもともと作られてるのが黄色なんであれなんですけど、そう、製本版は全部白で揃えてるので、ちょっとね白以外が来た時にショックだなと思ってね、ちょっと今回諦めました。またポップアップとかでもね売られると思うので、そしたらね白色の紙選べるんで、その時まで我慢かなと思ってますね。ロールバーンは人気なんで売り切れるんですけど、かなりねデルフォニックさん自身もあの人気が出ること分かってらっしゃるんでしょうね。かなり数用意してくださってはいるんですよ。だからあの瞬殺ってわけではないイメージがあるかな、うん、意外と買えるっていうイメージがあります。で、このロールバーンのホリデー缶、文具女子博の、 あのリアルイベントの方では開催、オープンからクローズまで ずっと売ってました。売り切れなかったです。だからこのオンラインだとどんな感じになるのか全く予想がつかない。リアルイベントでは売り切れなかった商品です。私もねこれ見た時絶対人気出るでしょうと思ってすぐ売り切れかなと思ってたら、リアル会場の方では全然売り切れてなかったんで、へーと思ったんですけど、ただこれネットだとねこう重いとか大きいとかも気にしなくていいし、そのリアル文具女子博行けなかった方も買えるから、まあ多分人気度合いは
リアル会場よりも高くはなんのかなとは思うんですけど、どんぐらいの速さで売り切れるかとか売り切れないのかとかわかんないですね。これは本当謎、このホリデー感は、うん、皆さんはどう思いますか、ホリデー感ね。ちなみにね、このボールペンピンクの色でしたよ、あのインクの色も。今日オンラインのあのインスタライブでやってましたけど、そういや、とても可愛いホリデー感だと思うんですけどね、意外とリアル会場ではね売り切れなかったんでね、なんかオンライン文具女子博だとどうなるのかが全く読めない商品ではあります。多分なんですけど、このオンライン文具女子博限定のマノアールティアラのブックマークセットはベルフォニックスのこの出されてる中でも一番最初になくなるんじゃないかなと思ってます。これが多分一番激戦区だと思う、ベルフォニックスの中ではね、多分ですけど。全然違ったらごめんなさい。そういや、私もな、ちょっとあのティアラどうしようか悩みますね。ただ今回9冊買っちゃったからなね。で、次が福分けはんこさんとかがありますね。福分けはんこさんね、たくさん、福袋出されてます、まあ、全部コーヒー系のやつですね、今回もね。お得度はすごい高いですよ。11,211円が7,000円になってたりとかで、結構いっぱいはんこ入ってますしね。なんでハンコ沼入ってる方は結構狙い目かもしれない。これシールと紙物っていう、あのコーヒー柄のシールとかステッカーとかが入ってる食べ物とかねの福袋もあるみたいですよ。で、乙女印刷さんは、フルーツポンチ柄のねポーチとノート、なんかね、このポーチはねふかふか仕様でした。インスタライブ見た時に実物見せてくれてたんですけど、ノートが傷つかないようにふかふか仕様になってました。クッション系、そう、可愛かったですよ。で、確かねノートの中身は方眼だった気がする、違ったらごめんなさい、でも確かそうだった気がする。で、他にもまたマイブブさんのシステム手帳スターターセット、今回なんかスターターセット系の福袋出してる方多いですよね。で、エクシムさんは、これガラスペンのルビナーの福袋ですね、うん、で、エクシムさんルビナーとインクのセットもあったり、あ、このねガラスペン可愛いですね。はちみつのガラスペン、エクシムさんの、うん、またパラグラスさんとは違うブランドでガラスペン出されるところって今まであんまり多くなかったんでね、どんな感じ、なんかどれぐらいの速さで売り切れるのかなかなか気になるところではあります。あと今日ライブ配信で、あれエクシムさんじゃないか、エクシムさんだっけ。忘れちゃった。シーリングスタンプね、福袋やられてますね。で、さっき見たロルバーンと、神尾ジャパンさんがムーミンシリーズで福袋出されてて、あと、これはどこだ、神の小屋、神の小屋さん、これ神の小屋さんって多分リアルイベントの方にはいなかった気がするんですけど、気のせいかな。文具女子博限定メッセージカードの詰め合わせ&封筒リングファイルということでね、カードとかメッセージカード系が好きな方はね、いい福袋なんじゃないかなと思いますけどね。うん。で、ワールドクラフトさんはホログラムステッカーコンプリートセットとか、結構ね今回そのスターターセットとコンプセット系が多いかも、うん。で、中林さんはロジカルノートですね。で、レイメイ藤井さんがあの大人気のパンダシリーズのねブックマークと、あとあ、これ両方ブックマークか、ブックマークと定規ブックマーク、この定規が書かれてるやつとこの三角コーナーのブックマークが売られてるんですけど、なんかこれねゴールドカラーの茶色の三角のゴールドのパンダっていうのと、あと
黒い皮の白いパンダっていう2つしか売られてなくて、こっちもね茶色の皮のゴールドのパンダと黒い皮のホワイト、白いパンダのバージョンしか売られてなくて、本来4種類あるみたいなんですけど2種類しか販売されてないんですよね、それぞれ。なんでね、そうちょっと私の欲しい色じゃなかったんで今回諦めようかなと思ってるんですけどね。人気ありますよ。前回初登オンライン文具女子博でね、初登場だった商品かな、で結構早くなくなってた気がします。いろどさんの転写シールお楽しみ福袋、これはね紙用じゃない、布用か。あ、これめちゃくちゃいっぱい入ってるんだ。布用大小10、5枚5枚で10枚と布用のイロドロングってやつ1枚と紙用も10枚入ってるんで、これかなりたっぷりなんですね。うん、なんでイロドさんもう使いこなしてるって方とかはいいかもしんない。で、あ、そうそう、このねこのね手帳がついてるやつが前回は結構早めに売り切れたイメージがありますね。そう、まあ、手帳がついてて布用の色度も5枚ついて、あ、手帳っていうかブックカバーか、ブックカバーと色度がね5枚もついてるのに2000円っていうのは確かに安いなとは思うんですよ。うん、なのでなんかこのブックカバー、なんか前回トートバッグとかもあった気がするんですよ、福袋で。なんかそういうこの布製品が入ってるやつの方が売り切れが早かったイメージがあります。うん、なのでイロドさんの福袋を狙ってる方はまあお気に入りには入れといた方がいいかもねって感じですね。でパラグラスさんはインクですね、パラグマインク。これはね、あのガラスペンの個展、あのパラグラスさんの個展にね行った時の動画でインクもご紹介してるので、で試し書きしてるのでね、ぜひ見ていただければなと思うんですけど、でこれがさっきのシーリングスタンプクリームソーダですね。でこれね、ここのこれ拡大できないのか、ここの色、ここの色がね、あの本当は何色もあるんですよ。ただこれ今回何も書かれてないんですよね。例えばランダムですとも書かれてないし、まあ、色も選べるようにも書いてないので、この写真のやつしか作ってないのかもしれない、いろんな色じゃなくてね。なので本来はこのね玉の部分の色が選べる、あとクリームソーダの色も選べるんですよ本当は。紫のクリームソーダだったりとか、ピンクのクリームソーダだったりとか、私が買ったのがねこれと同じ色だったんであれなんですけど、他のお見せできないんですけど、そう実はね結構いろんな色のクリームソーダがあるので、まあ、この色でもいいよっていう方は今回買うといいかもしれないですね。ただ多分争奪戦です、超人気高いし数が少ないんでねやっぱりね。で、シマエナガもありますね。そうシマエナガもねすごい悩んだんですけど、私はもうちょっと予算と相談して買わなかったんですよ前回個展の時はね。シマエナガもめちゃくちゃ可愛いです。で、ワールドクラフトさんは他にもなんかこのポッピーっていうキャラなのかな、イラストのステーショナリーセットがあったりとかして、あとシーリングスタンプ、ウッドペペさんね今日ライブにも出てましたけど、ワックスのセットが出てたり、シーリングスタンプの豪華フルセットがあったりしますね。で、ひめくり&カミテリアさんが、がっつりお楽しみ袋っていう感じでカレンダーと日めくりフリーって言って自分で日付かけるやつですね。あと紙テリア、あ、紙テリアじゃない、メモテリアミニか、メモテリアミニは持ってるんでお見せできるんですけど、おいしょ、あ、メロンソーダ、そっかどうしようか、よいしょ、ちょっと待ってね、よいしょ、ちょっとね今もうビニールが開いてるのがパッと出たのこれだったんで、このフルーツサンドになるんですけど、お見せするの。でもねこれね、そう
この福袋、今この画像ではメロンソーダ、クリームソーダになってるんですけど、これ全部の柄、このカレンダーもフリーも全て、ランダムで柄届くみたいなので、このフルーツサンドの場合もありますということでお見せすると、気になるやつ本当、フルーツサンドね、可愛いよね、表紙もね。で、側面がすごいんですよ、このね、メモテリアミニは。こんな感じ、もうこの断面を見るとこのタイトルっぽくなってるっていうね。で、裏にね、全部紙の種類書いてくれてるので、紙好きな方はね、これで名前もチェックできるので、とてもいいんじゃないかなと思います。100枚入りですね。で、もう本当にね、すごいの、もうもったいなくて使えなくて、いつもこんな感じでいろんなね、肌触り手触りの、紙が詰まってる、もう紙の福袋状態ですよね。このメモパッドだけでね、このメモパッドのみで紙の福袋かなっていうぐらい、すごいいろんな種類のメモが入っております。厚め？紙の厚さですか？紙のね、分厚さは、音聞いていただければわかりますかね。なんて言えばいいんだろう。さっきのって、冒頭でご紹介した、このオリジナル、運営オリジナルのメモ感あったじゃないですか。あの中に入ってるメモよりは分厚いです。ただ、カードって言えるかっていうと、そこまで硬くない。ので、なんだろう、難しいな、これ。どんぐらいの硬さって言えばいいでしょうかね。これ何だろう、何に似てるかな、何に似てるかな。難しい。パソコンで印刷できる名刺あるじゃないですか。あれのちょっと高級な厚めのパソコンで印刷できる名刺ぐらいの厚さかな。難しい。でも、メモですね。どっちかっていうとやっぱメモ。ただプレゼントとか送るときにこうメモ書いてマステで留めて一緒に送るみたいなカードとして使っても恥ずかしくないしっかりとした紙ではあります。なんだろう、もう特殊紙なので、全部特殊紙なので、その紙一枚一枚はそのカードほどは分厚くないですけど、全然贈答用のメッセージカードとして、その使い方という意味ではね、メッセージカードとして使っても恥ずかしくはないです。紙がすごい高級な紙なので、全部ね、この全部特殊紙なんですよね。いいよね、すごい素敵。紙のね、勉強にもなります。これ、私は紙沼はこれで落ちました。これでずっぽり沼りました。レザックめっちゃかっこいいですよね。すごい好きです。これレザック合ってるよね。うん、レザック、もう覚えたんだ。レザックはわかるみたいな。そう、これがね、種類によっていっぱいあって、本当にね、見てて楽しいですよ。あ、これは違う、これイベント限定だ。ちょっとまだビニール開けてないんですけど、このクリームソーダとかはこんな感じだし、ショートケーキはこんな感じだし、これね、何が来るか分かんないらしいので、ランダムらしいんでね、ワクワクしながらお待ちいただく感じになるのかなとは思うんですけど、どうなんだろう、猫シリーズはないのかな。フルーツシリーズだ、フルーツっていうか食べ物シリーズだけかな。モンブランがこんな感じ、秋っぽい感じですね。で、桜餅、なんかね、桜餅とクリームソーダが初期の一番人気だったみたいですよ。そう、どうなんだろう、これ各商品は全てランダムになりますとしか書いてなくて、猫の可能性もあんのかな。ちなみに猫シリーズはこんな感じ、白黒とかチャトラーとかサバトラーとか
そんなもんかな。あ、あとこれか、ミケとグレーもあります。ミケとグレー、ミケグレーね、全部特殊紙なんで、ほんと紙沼に入ってる方はめっちゃいいと思う。でこれあとね、特殊製本で、例えばこの真ん中のレザックが欲しいって言って、レザックをちぎっても他がバラバラにならないように製本されてるみたいなので、好きなとこから使えるっていうのが売りになってます。実際この私サバトラは、真ん中から抜いてますね。スカスカになってるそうで、これね、チャトラはね、この一番最初金なんですよ。これすごくない？ゴールド、これすごいですよ。これ最初見た時おーって思いましたゴールドです。こっちは個人的には結構チャトラ来た人当たりなんじゃないかなと思ってます金だよ、金、運気アップって感じするでしょよいしょ。まあ、これらのメモがランダムで来るみたいで、なのでね、まあ、選べないっていうのがあるんですけど、そういう難点はありますが、どれが来ても正直当たりって思ってもいいぐらい、すごい高級なあのセットになってると思います。楽しいですね、見てるだけでね、やっぱり。おいしょ、ね、いいですよね。そう、肌触りがね、すごい一枚一枚やっぱり髪の質によってね全然違うので、髪沼の人はめちゃくちゃ嬉しい商品だと思います。うん、でたくさんある、100枚あるので、100枚、10種類が100枚だから、1種類につき10枚ついてるので、私めちゃくちゃもったいない病なんであれなんですけど、そこまで気にしない方はガンガン使える枚数なんじゃないかなとも思いますしね。うん、そうで、やばいね、もう1時だね、急げ急げ。デコラッシュね、あ、そうか、ちょっとあれだよね、あ、もう寝ちゃったかな、寝た見たいって言ってた方いたよね。デコラッシュをお見せしましょう。ちょっと私のね、デコラッシュ入れになってるんですけど、これが以前ね、動画で作ったコラージュのボックスでございます今回モノクロバージョンということで、私はね、ちょっと使いやすそうな黒だけを購入しました。なのでちょっと白のね、見本はお見せできないんですけれども、黒はお見せできる。よいしょ、ちょっとこれ色フルだっけに押しちゃおうかな。これね、まずお花、これ私も初めて弾きますよ今回。おー、かわいい。なんかまだ違う柄ありましたけど、まあ雰囲気的にはこんな感じ。すごい弾きやすかったし、まあこのね、デコラッシュはこのテカっちゃうところだけ気にしない方限定にはなるんですけど、大人っぽいですね、やっぱりね。うん、で今回白黒なんで、スタンプとかと相性良さそうだなと思って私は購入しました。太幅なんでいいですね。よいしょ、で次鳥いきましょうか。鳥ね、マステの上、あ、ちょっとやってみましょうか。鳥さんこんな感じです。かわいいね、ちょっとゆるい鳥ですね。でも大きい、絵柄結構大きいですよ。親指の爪と比較してもこんな感じなんで、結構大きめの鳥です。マステの上、マステの上これ MT さんのマステです。 MT さんのマステだし、ちょっと表面ツルツルしてる系かも、この MT さんのマステなんで、ちょっといけるかやってみますね。さっきの緑なんでお花がいいかな。いきますよ。あ、いけてるね。あー、
イケてるけどイケてないどっちだ。あーかなり剥がれやすい。あでもまあでもこう指で擦ると消えちゃうのは普通のノートでもそうなんで多分。あでもあ全然 あ強くなってる。以前ねかなり擦ったらね消えてたんですけど消えなくなってる。だからでもあーなー引けますけど引けますけどすぐ取れそう。明らかに浮いてます。うん、なんか多分引いてからちょっと強く押してしばらく定着させればいけなくはないけどさっきみたいにこう離す時に一緒にビリビリってついてきちゃったりとか指で強く擦ると多分今これねだいぶ張って定着させたつもりですけどいきますよ。あすぐ消えますね。だから何もしない触らなければ別にこういきなり指にくっついてくるみたいなことまではいかないけど擦るとすぐさよならです。まあこれはねマステの素材にもよると思うんですけど今 MT さんでやりました。 MT さんのちょっとツルツル系のマステですね。うん参考になったかな。じゃあ次パフェいきましょう。パフェはいパフェいきます。パフェかわいい。めっちゃかわいい。もっとね、柄いっぱいあるんですけど、ちょっとどこまでが柄かわかんない、どこまでがね、同じ柄かわかんないんで。あ、こんばんは。マステの上に字かけるんだったら、わかりました。ちょっとやってみましょう。これね、パフェめっちゃかわいいですね。パフェ。いいなぁ。これめっちゃ使い勝手良さそう。特に手帳デコやる方はめちゃくちゃ使える柄だと思います。なんだっけ字かける字かけるね字かける。じゃあ一応検証なので同じマステを使いますね。 MT さんのあ全然大丈夫ですよ。私は皆さんのお役に少しでも立てたら嬉しいなと思っているのでコメントいただけるとありがとうございます。もうそれだけで励みになります。皆さんよかったらぜひ高評価まだの方ね押していただけると励みになります。あともしまだチャンネル登録してない方いたらぜひこれを機にねこういう予習動画とかね検証やりますんで。じゃあ字かける塗っていきましょう。よし、これちょっと字かけるね乾くまで待たなきゃいけないのでちょっと先に、最後のこのランタンをしますね。ランタンいきます。あランタンも超かわいいですね。あちょっとあもう一個かな。これねどこで終わるか結構難しいですね。見えないからね。ランタンめっちゃかわいいです。これはね使えるね。いやランタン多分一番人気なんじゃないかなと個人的には思ってる。1位2位がこの2つなんじゃないかなと思ってます。そうでも今日インスタライブやってるの見て白いクリームとあとレースとドットなんですけど白がねそのクリームとねレースはやっぱ買っとけよかったなってちょっと後悔しました。今回売られるのがこのモノクロシリーズはフルセットなんですよ。単品じゃ買えなくてこの4つとこの白3つの計7個がセットになってるのしか買えないんでね、まあ、私もこれ4つ買っちゃったんでちょっとね白だけっていう選択肢がないので今回は我慢かなと思ってるんですが、でもこれ一般販売されるんでねもうすぐ、うん、まあ多分最初は人気で売り切れだと思いますけど別にどうなんだろうこれすぐなくなって終わっちゃうのかな。とりあえずねめっちゃおすすめなんでまだ買ってない方とかもう買い逃した
ったやつがあってどうしても欲しい方はもうフルセットでも買うのがいいかもしれないですね。もしかしたらどうか。30秒経ちましたかね。一応ね表面濡れてないので、じゃあこれで一回やりましょうか。どうしようかな。またお鼻でいきましょう。同じ検証で。これ字かける塗りました。いきますよ。あっあひどい。もうね引くことすらできなくなりました。引けるよねだって、うん、あめちゃくちゃ強く押したらいけるけど、うーん、あいける、いけた、あいけるね。これ私がじゃあ下手くそだったのか。おいしょ、すっごく強く押してます今。うん、めちゃくちゃ強く押し付けるように押すといけますね。ただねさっきもいけてはいるんですよ一応。さっき剥がれやすかったってだけで。ちょっと今上から押さえて定着させて、じゃあ剥がれやすいか見ますよ。いきますよ。あ字かけるを塗ってる方が一度引けると剥がれにくい。なんか粉にはなっていくんですけど圧倒的に剥がれにくい。こっち行きますね。ほらもう一瞬なんですよ。見ました今一瞬。こっちはこすっても同じぐらいの力でこすってるんですけど取れるけどゆっくり、その少ししか取れない。あ字かける効果ありましたよ。ただすごく引きにくいんでなんか、うん、引くときがちょっと大変。こんな感じでちょっとねこう剥がれやすいんですよ引くときに。なので引くとき普段ノートに引くよりも強めに、字かけるの上からは強めに引くと綺麗にできますね。すごいね、これは検証しがいがありましたね。これ一瞬で消えますからね。いきますよ、もう一回いきますよ。えい、ほら字かけるなしは一瞬で、デコラッシュ消え去ります。こっちはあまあ消えるけど全然違いますよね。でもね、字かけるがないのとあるのだとね。なので効果はあります。ん、強く引かないと。まあその別に何て言うんだろう、腕力がいるかって言われるとそうでもないんですけど、でも気をつけて引かないとうまく引けないかも。今やったらね別にまあ気をつけてギュッと気をつけてギュッとって感じかな。なんだろう、ノートだとあんまり意識しないでもスッとやれば引けるんだけど、このマステの字かけるの上だとまあ気をつけて押すぐらいの感じかな。そんなになんかあの腕力がいるほど強く引かなくても全然つくのはつくので、そんなに心配しなくても大丈夫。字かける効果ありますよ、うん、まあ圧倒的に効果ありますねこれねこれめっちゃ早い。これちゃんと押して、一見ちゃんとついてるんですよ。一見ちゃんとついてるからこれでもまあもうあの触らなければ問題はないけど、ちょっとあってこするともうすぐなくなるから、まあそこがねこの字かけるとの差ですよね、うん、字かけるは圧倒的に効果があります、うん、デコラッシュにも効果あります。マステの上にどうしてもデコラッシュつけたいんだったら字かける塗ると効果ありますよ、うん、いい検証になったと思います。あでだから、黒の4柄はこんな感じですね、うん、なので買う時の参考にしてみてくださいね。ウケるよねあんなにマステ定着力悪いんですね。で水玉さんのねセットがこのおうち型の箱セットで売られてるみたいですね。まあ、でもこの水玉さんのデコラッシュはねもう販売されてから時間も
ちょっと経ってますしね。でワールドクラフトさんはくすみカラーのデコセットとかも売ってて、でアリさん&赤メガネさんね、文具ティーパーティーさっき見たいって言ってた方いたよね。これっすね。ちょっと私もうねこれ購入してからね整理整頓しちゃったんで、箱こんな感じになっちゃってて、ちょっとごめんなさい、めんどくさいんでこのままですいません。私はこの箱をサランラップで包んでケースに使ってます。もうそのままハンコ入れにしちゃってます。表面がねこんな感じ、すみません、もうサランラップの上なんで見にくいんですけど、布張りになってるティーパーティーの白って言っていいのかな、白のロゴがついてるケースですね。いつもはね紙のシールのケースなんですけど、よいしょ、紙にねシールが貼られてるケースなんですけど、今回は布張りと、ちょっと高級感あふれる箱になっております。よいしょ、あ、おやすみなさい、ありがとうございます。私もねちょっとやばいよね、そろそろ頑張って早く巻かないとね。で、はい、柄はこのダリちゃんとこのお菓子置くやつですね、アフタヌーンティーセットみたいなやつと、万年筆ついてます。万年筆すごいかっこいいですよね。で、あとはちっちゃいスタンプが4つついてます。クッキーとこれなんかマカロンの超高級お菓子みたいなやつとインク壺ですねが入ってます。インク瓶、この4つ、この7個セットかな、 1,2,3,4,5,6,7、 そうですね、7個セットの限定セットになりますね。これ限定なのかな、文具ティーパーティーって書いてあるけど、これね文具女子博パーフェクトガイドブック2023の付録のために書き下ろしたデザインがスタンプシリーズになりましたって書いてあるだけで、限定っていう言葉一個も書いてないんですよね。なんでこれは限定ではないのかもしれない、もしかしたらね。まあ、ただこのアリサンダーカメガネさんはアリサンダーカメガネさんはウェブショップは期間限定でいつもこう時期を区切ってやられてるんですけど、今確かね値上げしたと思うからちょっといくらだったか忘れたんですけど、ちょっと前まではね5000円以上購入すると送料無料になるっていう感じだったんですよ。まあ、でこの商品自体は税込み7260円なので、あ、こんばんは、ありがとうございます、こんな夜遅くにありがとうございます。そう、5000円超えてるんでね、まあ、限定じゃないことを願ってアリサンダーカメガネさんのウェブショップで買うのもありっちゃありなんですけど、そうするとね、ポストカードがついてくるんですよね、推し見本の。なんでね、まあ、そういうのもありですけど、まあ、でもちょっとこれに関しては私は限定だと思ってたんですけど、あ、ごめんなさい、これでも限定っぽいや、文具女子博限定商品っていうカテゴリーの中で売られてます。だから多分限定商品なんだ、じゃあ買った方がいいかも。一応この間はねアリサンダーカメガネさんのウェブショップでも販売されたんですけど、今後販売されるかちょっと確証がないのでね、欲しい方はゲットしておいた方がいいかもしれないですね。さっき見たいって言ってた方はもう寝ちゃったかなすいません、遅くなっちゃって、よいしょ、スタンプ、おい、あスタンプはこんな感じ、もういろんなところから引っ張り出してきてるんでなんか大変なことになっている棚が。よし、さあどんどん見ていかないとなんですけれども、ダメだこれ、ちょっと後で片付けよう後で片付けますおいしょ、ね、だんだんここら辺、この机の横ら辺がねすごいごちゃごちゃになってきてる。あー、お疲れ様です。
大丈夫まだやってるまだやってます、ようこそありがとうございます。こんな遅いのに来てくださって、皆さんよかったらグッドボタンと、もしまだの方いたらぜひ高評価、あの高評価じゃないチャンネル登録お願いします私も疲れてきた。プラスラボさんね、贈り物箱もったいないし、これねいつもすごい人気です。あの文具女子博この間のリアルイベントの方では、あの珍しくね売り切れてなかったよって私お伝えしたと思うんですけど、動画の中でオンライン文具女子博ではね、結構このプラスラボさんのね商品は結構すぐ売り切れるイメージありますね。うん、プラスラボさんお手紙文具福袋っていうのもありますね。今回子どもの顔さんは、インク、え、ね、これスタンプとインクのセットかな。ビバリーさんはシマエナガのハンコ3個セットって書いてありますね。私これの中の1個だけなら持ってるかも。どこかな、あ、ここかな、違った、もうねハンコもだいぶ、あ、シマエナガじゃなかった、ごめんなさい、私のやつ動物だった。このね、あのこのねシマヘナガの丸いやつがあったかなと思ったんですけど、私これの動物バージョンの方でした、ごめんなさいね、見本をお見せできなかった。で、このセーラーバネシスさんのつけペンのこのディプトン、すっごいあのフラッシュがね出るインクたちなんですけど、私もこれすごい欲しいなと思いつつね、これはでも結構前から売ってるんで他の文具屋さんとかネットでも買えるんですよね。なんでまあそこまで焦ってなければ、ちょっと予算と要相談だなということで、あとはエッグンワークスさん今日ねライブ配信出てましたけど、ノートブックねいっぱい、なんかすごい表紙がアートの素敵なねノート売られてましたね。私まだねそのノート沼はデルフォニックス以外ではそんなにハマってないんでね手出してないんですけど、あとコモさん、コモさんね今回ねあのマスキングテープ福袋やらなかったですね、やるんだったらね狙ってたんですけど、今回ねカレンダー入りの紙物福袋っていうのを出されてます。ただコモさんは数が少ないのもあって、あ、でも今回これは100個用意されてるんだ。あのマステの福袋の時はね限定30個だったかな、あれはマジ瞬殺でしたね、すぐなくなりました。買い物の方がまあ100個もあるんでもうちょっと速度はゆっくりだとは思うんですけど、まあ人気の作家さんではあるのでね、気になってる方はぜひお気に入りにっていう感じなんですけど、でラウンドトップさんはこうマスキングテープ8個のセット福袋と、あと100巻セットですね。うん、100巻セット、まあ、100巻セットってやっぱまあねボリュームがすごいので一番最初になくなるタイプの福袋ではあるかなと思いますね。うん、で、あと木の瀬印刷さんがこのアンデルセン童話の福袋を出されてますね。うん、紙物、あの音、あの何童話、あの、うん、言えないシールドさんのねところでよく出されてるあのシンジカトさん、シンジカトさんの絵柄じゃないのかな、シンジカトさんだよね多分、違う、あ、柄違うのかな、あ、ごめんなさい違うかもしれない。そうけどまああのシールドさんのところでフレークシールとかになってる同じ作品だったりもするのでイメージはね持ってる方だったらつくかなと思うんですけれども、可愛い福袋ではありますよね。で、アントアントアントさんね、これペーパーグッズたっぷり福袋ハンコプラス大きいトートバッグ付きって、これめちゃくちゃ私惹かれるんですけど、私トートバッグすでに持っててさすがにトートバッグ2個はいらないかなと思ってね買うのを渋ってはいるんですよ。ただめちゃくちゃ豪華ですよ、 A2 サイズの包装紙に A4 デザインペーパー5枚ポストカード付いてて、さらにこのトートバッグついて英語のラベルシールついてフレークシールもついてて
ハンコが3つ、ハンコ3つめっちゃ欲しい、これね。いや本当に欲しいんですよ、保存用。トートバッグって保存用いります？わかんないよ、トート、まあ確かに確かにそうなんだけど、ちょごめんなさいね、トートバッグはね、あのお洋服のクローゼットの方に入れちゃってるんで、今すぐ出せないんでお見せできないんですけど、すごいいっぱい入るトートバッグです。うん、あの前回の文具、あ、オンライン文具女子博の動画を見ていただけるとね、ご紹介してるのでね、見ていただきたいんですけれども、そう、いやね、保存用ね、でもこれ5000円でしょ。いや、じゃあお金が湯水のようにあればね、がっつり欲しいんですけどね。もうだってデザインペーパーなんて何枚かぶってもいいじゃないですか何枚あってもいいじゃないですか。他のものはね、マジ被っても全然困らないものばっかりだから、このね、英語のラベルシールもめちゃくちゃいいんですよ。すごい素敵なの。だからね、めっちゃ欲しいんですけどね、トートバッグ2個目かって思うとさ、ちょっとね、お金に余裕がない私からすると手出しにくいなと思ってね、躊躇してしまっております。あのラベルシール、これですね。めっちゃ可愛くない？そう、これね、福袋1つにつき1枚しか入ってないから、これはね、私ちなみに前回2つ福袋買ってるんですよ。だから2枚持ってはいるんですけどね。でもそう、あ、ね、可愛いよねこれね。いや、そうなんですね。もうちょっと同じ、全く同じか分かんないんですけど、多分同じだと思う。うん、そう。いやー、トートバッグ2個2個両方の肩にかけちゃういや、めっちゃお得な福袋だと思いますよ、これ5000円は。トートバッグついてて、ハンコ3つの時点でだってお得ですよ。だってハンコ1個だって700円ぐらいすんじゃない？多分もっとするかもよ。700円どころかじゃない？私前回のやつ1400円ぐらいしなかったっけ？だからかなりお得だと思うんですよね。逆に私はトートバッグ欲しいです、マジでそうか。いや、まあね、このトートバッグ1個は持ってるといいと思う。うん、すごく可愛いトートバッグなんで。ポケットとかね、あの中にポケットとかはついてないんですけど、そこがね、マチがあるので、あので、とってもね、長いので2個いっちゃおうみんなが悪魔のささやきをしてくる皆さんが悪魔のささやきをしてくるいや、ちょっと要チェックですね、考えとこう。いや、マジで悩んでるんですよ。うん、アントワサンクさん、他にも、あ、これね、さっきあの別の福袋ありましたけど、星の王子様文具セットとかも売ってるみたいですね。2個みんながめっちゃ押してくる2個文具セット。あと、なんかこんな可愛い中林さん、あのカバーのペンケースも売ってますよ。あ、でサイエンさんのね、福袋ね、サイエンさんの福袋も全般的にいつもすごい人気のイメージありますね。だって文具の悪魔だもんえ、皆さんがってことですか皆さんが私に悪魔のささやきをしてくるそう、着物帯、これね、着物帯のマステはすごい、あ、これでも紙物セットだからマステは入ってないんだ。なるほど、これはね、千代紙のセットみたいですね、着物帯。この着物帯っていうマステもあるんですよ。そう、なんでね、マステかなと思ったら、これは紙物のみのセット、新しいですね。で、大吾さんが今回の龍のね、ペンケースのセット、これは付箋とかもついてるのかな、か福袋セットですね。でラブクリップさんは、なんかランチの雑貨福袋とか、ネモフィラ、あ、これはあれか、メローデイズっていう紙物のセットかな、の柄違いですね。両肩にアントアントアントさんのね、トートバッグ目立つと思うな、そこ赤色だから。
両肩にしかもとうとう持ってる人ってあんまいないですからね。すぐバレちゃう。サイエンさん、このめでたテープね、なんか今日あのインスタライブでやられてましたけど、なんかかなりおめでたい柄でね、あのポチ袋とかにね、あ、こうそうそうそう、こんな感じで貼ってるとすごいまるで既製品のように見えるって好評でしたよ。うん、石油王じゃないってマジで本当にもういつもカツカツで頑張ってるんです。いやもう動画のために生きてるようなもんですから私は。本当に、あ、着物日のセットのマステもやっぱありますね、うん、すごい豪華なねマステたちですね。ミモザ好きさんのためのセットっていうのもありますね。ミモザミモザミモザすごいね。返しもミモザ、そう、あのサイエンさんのね福袋必ずと言っていいほど返しが入ってるんですよね。違うよ、石油王じゃないよ。もうこれ何回否定すればいい、お約束になってますけど全然違うんですから。そうそう、返しが入ってた。私返しね、なんかどんどんそのサイエンさんの福袋を買うたんびに溜まっていってるんですけど、どうやって使えばいいか未だによく分かってなくて。そう、あ、ミモザの柄ね、ミモザの柄のマステもありますよ多分。けどちょっとねマステが量が多すぎてね、あ、出た出た、サイエンさんのミモザの柄あったよ。え、これ多分サイエンさんのミモザだよね。これですよね、ミモザね、ミモザ。これクリアテープなんでちょっとごめんなさい見えにくいと思うんですけど、がっつりミモザです。これも私ミモザ空いてるやつなかったかな、なんか2個買ってた気がするんだよね。ダブリマステのところに空いてるやつがない。あー、ちょっと今すぐ出ないかな、ちょっといかんせんね1000個近くあるんで。ほんと自分でもドン引きしちゃうよね。あれ、私でも使った気がするんだけどな、ミモザのマステね。うん、ミモザかわいい。あとティーパーティーセットっていうやつもありますね。これなんだろう、シールとカードかな。あ、そうですね、スイーツカードとマステが入ってますね。で、ビストロサイエンセット、これはなんか食べ物のマステとシールかな。ポルトガル料理とかモロッコ料理、とんかつ、洋食、この洋食マステはね持ってるんですけどね、可愛いですよ洋食マステは。洋食マステは、洋食マステこれだ、あった、よし、これこれ、洋食マステはすごい可愛いです。エビフライ、オムライスとかね、こんなやつ可愛いよね。これなんかの、あのサイエンさんの福袋に入ってたかな確か。私はそう、あの公式オンラインショップで購入した福袋とかに入ってたと思います。めっちゃ可愛いですね。インスタライブ、ん、待って待って、そう、飯テロ、確かにこの時間に、この時間にあのマステはなかなかの飯テロかもしれない。ちょっと待ってね、今コメントが、ん、消えていった。インスタライブマステ3社のブロック盛り上がってましたね、沼。あ、沈んでましたね、 BGM さんのとこだったっけ、百貫セットね。そうそう、で、アンテリックさんのところもセット販売があったり、靴輪さん、そう、靴輪さんのところね、このマステのリボンボンとのセットなんですよね、ここね。びっくりした。あの、あれじゃないんだと、マステンプレートじゃないんだと思ってね、驚いたんですけれども。これでも一番最初に出たカッターの形かな？うん。の3種セットなんでね。まあ、持ってる人も多いかなと思うんですけど。あとは単品がバーッと並んでたりして、ハイタイドさんもこのタツと中華街のそれぞれセットやってますね。あ、ずんだね、ずんだのマステ可愛かったですね、私も思った、限定のやつですね。ハイタイドさんもシーリングスタンプ出してますね。うわ、流行りなんかな。で、あ、アーティミスさんはあの破れないマイティーブックカバーでしたっけね、あれの詰め合わせみたいですよ今回。
あ、でも詰め合わせで1000円なんだ。安いね。多分すごい安いと思う。それからちょっとだいぶ時間遅くなってきたんで、あの単品系とかパパッと飛ばしちゃいますね。気になるやつあったらコメントをしてください。パビリオさんはレーステープ福袋ボタニカル。あ、これね、レーステープのね福袋、これあのお値段的にはすごくお得になってるセットだと思うんです。ただ今回ボタニカルって書いてあるんで、あの植物系のデザインのものが主に入るっていうことですよね。で、あのこのねボタニカルのこの多分箱のやつがまあ一番高い、一番いい商品なんですけど、基本的にはね結構ここら辺とかも入ってくるので、あのなんだろう、私初めて買った時ね、あの なんて言うんだろう この写真、こういう写真を見ちゃって、これがあんまり入ってない、そのなんだろう、こう いいやつが多いのかなと思ってたんですよ。欲どしいから。そうそうそうね、このちっちゃいの着て、あの別に柄は可愛いんですけど、その結構好み、その好き嫌い、嫌いとまでは言わないけど、なんて言うんだろう、こうドンピシャのものばっかりが来るわけじゃやっぱ福袋なんで、うん、そうとは限らないんだなっていうのをまあ体感した福袋ではあったので、 お値段的にはめっちゃお得だし、どの柄着ても好きっていう方だったらもう絶対お得だと思うし、ただ好き嫌い結構分かれる方、そのはっきりしてる方はちょっとよく考えて買った方がいいかも。なんて言うんだろう、なんか難しいんですけど、例えばこういうお花柄は好きだけど、こういうドットっていうか丸はあんまり好きじゃないとかね、この和っぽいのはあんまり好きじゃないとかね、そういう好き嫌いがあるとがっかりする可能性はあります。まあ福袋なんでね、そういうもんなんですけど、そうでもお値段はめっちゃお得、私も1回は買いました。で、あ、サイエンさんの欲張り100個セットね、これ1万円ですよ。やっぱ100巻のマステは1万円なんでしょうね。そう、すごいよこれ、今回3社 BGM とサイエンさんと、あともう1個なかったっけ、100巻、あ、シールドさんかな、多分 3社で買った300個ですよ、もうそれだけでマステ。やばいよね。そうで、あ、小屋女子 DIY さん、これお楽しみセットとかね、この養生缶詰め合わせセット、これ缶ついてくる、この缶が欲しいなと思って、もはや。そうすごいいいなと思ってはいるんですけど、まあちょっと予算と相談しまして、私はこの猫セットを買おうと思ってます。あのこの間のねリアル文具女子博の時に我慢したんですよ、予算の関係で。そうでもこの限定の猫の柄がすごいずっと狙ってて、で今回猫ばっかりのセットを出してくれてるんで、もう買っちゃおうかなと思ってます。この3つのセット、猫かわいいよね。1540円、このね猫の柄は文具女子博限定なのでね、あ、定番カラーは普通に売ってんのかな、うん、でもこの薄茶が文具女子博限定ですね。まあ、猫しか入ってないっていうのは嬉しいですね。このブリキ缶欲しいんですけどね、本当はね。本当は欲しい。そして、また紙の小屋さん。紙の小屋さんは、いや、猫好きですよ。猫好き。猫はやっぱ欲しいね。紙の見本帳パッドっていうのも気になりますけどね。紙のお重っていうのもすごいよ。紙沼、はがみ系が大好きな人、これめっちゃ欲しいんじゃない？めちゃくちゃボリューミーだし。ね、缶欲しいですよね。そう。缶欲しいんだよ。なんか何に使うって言われるとまだ思いつかないんですけど。欲しいですよね、缶ね。可愛くない？めっちゃ可愛いと思うんだよね。あの、パッケージに惹かれがち。結構。あのパッケージに惹かれがちでいうと、このコモさんもね、この箱ね、紙箱にマスキングテープが4巻入ってるんですけど、今回これ
入ってるマスキングテープ固定なんですって。なのでこの箱がシマエナガとあと猫ちゃんの箱があるんですけど、中に入ってる柄はそれぞれもう決まっちゃってるので、まあ、この柄持ってないっていう方が買うといいんじゃないかなって感じですね。多分ねお値段設定的にはねマスキングテープのお値段で箱がついてくるっていうイメージだと思います。文具女子博のリアルイベントの方ではそんな感じでした。で今出るかな、あ出ないかな、ここに入ってるかな、猫のね箱はもらったんで、よいしょ、あないかな、ちょっと閉まっちゃったかもしれない、あ閉まっちゃった、うん閉まっちゃったかもしれない、ちょっとごめんなさい今出ないや。そうあのすごい可愛い箱でしたよ。そうさっきのお裾分け袋といい、ちょっと私なんか後でどこにしまったかちゃんと確認しないと迷子のものがある、そうですねすごい可愛いケースではあります。で NB 社さんもマスキングテープセットですね。このヌクの新作セットは今お見せできるのがこれ、ナイチンゲールとクマと鳥、全部ありました全部ありました。あまあでもこれ写真出てるからこっちの方が分かりやすいと思うけど、うん私のまだ未開封なんでね。そう柄はこんな感じ、まあ実物はこんな感じですよパパーっとね、こんな感じ。このヌクのシリーズすごいナチュラルで可愛いので私はすごい気に入ってますね。で、マスキングテープ C セット。これが両方とも文具女子博限定の、柄。この、これとこれかな？ステンドグラス。ステンドグラス文具。これと、あと秘密の文具茶会。これが入ってて、あとの3つはどうなんだろう？ランダム？あ、これ決まってるんだもう。猫と暮らすカオスな毎日と、アンティックプラックとカラフル文具っていうのが、もう決まってるんですね。うわぁ、この猫と暮らすカオスな毎日めっちゃ可愛いけど、持ってるからな、他のやつ。かぶりますね、苦しい。そしてマスキングテープ D セットが新しく出たゆるい動物たちのやつですね。そうこれね狙ってるんですけど、ちょっと今見るとどうしようかな、ちょっと優先順位をいろいろ変えようかなと思いますね、またね。で文具女子博オリジナルグッズがババーっと続いて、正当社さんはこのハンコのねボックスセットとかもね出てますね、いいよね。正当社さんはねそんなにすぐに売り切れてるイメージいつもないですけどね。うーんでフラットさんはあの女子博限定のね畳の縁売られてますね。ふえきくんの宅配用スタンプね、私一番最初に参加した文具女子博で買いました。すごい可愛いし、フリマとかフリマサイトとかよくやられる方は結構使うかも。可愛いですよ、このね水濡れ現金みたいなやつとか折り曲げ現金とかね、すごい可愛いです。でこの木のケースに入ってて、何プラスチック薄いプラスチックのねこう蓋っていうか何て言うんだろうケースになってるんで、まあ、使いやすくするためにはそのケース外した方がいいので、ね、私は外しちゃってるんですけど、下の木のケースはすごいいい入れ物なので結構重宝してます。これは買ってよかったなと思う一品ですね。よいしょ、
やばいよ、2時になっちゃうよ。急げ急げ。やばい、まだ6ページだよ。ちょっと急ごう、本当に。クオバディスジャパン。クオバディスジャパンさんはね、この超絶技巧がね、いつも人気ですよね。結構人気高いイメージはあるけど、イメージはあるけど、でもリアルイベント見た時に、いつもなんかもっとすごい人だかりでめっちゃ買われてるイメージあったんで、なんか今回はいつもよりはちょっと人気下火なのかなとか思ったりはしました。まあただわかんないですね、うん、本当に。でシールドーさんね、シールドーさん、これコンプセットありますよ。まあ、以前ね動画でもうすでにご紹介してますけど、これですね。これあ、ここか。あとこんな感じかな。 1,2,3,4,5,6 6個ですね。これで全部で、あ、6個だけど、これ全部6個、 1,2,3,4,5,6 6個ですね。この6個がセットになるってことか、うん、おまけ付きだそうです。しかもね、これなんかちょっとだけ安いんじゃなかったっけ。なんかね、税込みじゃない値段が4400円だったのが、税込みで4400円みたいにして、なんか、ね、訂正されてましたよ、あのライブではね。うん、そう、まあこれはでもね、どの柄もマジで全部可愛いんで、これ伸ばされてる写真ね、オンライン文具女子博のサイトで出てるんで、ぜひ見てみてください。超おすすめではある。めっちゃ可愛い、どれも可愛い、ハズレなしですね。で、あ、私はあと狙ってんのはこれですね。一緒にのペンケース付きノートカバー、文具女子博限定の、私は A5 サイズを狙ってます。今回ね、猫ちゃんなのでね、もう待望の猫ちゃんですよ。ずっと欲しかったんですけど、猫出ないかなと思って待ってたんですよね。なんで気になってた商品なので、これはゲットしようと思ってます。結構ね、この一緒にのこのノートカバー、もうすぐ売り切れるんですよ、オンライン文具女子博。人気高いみたい で、しかも今回ね、あの文具女子博オンラインのあのライブを見てたら、インスタライブ見てて思ったのが、コメント欄でマジ猫待ってたっていうコメントめっちゃ多くて、だから今まで以上に人気高いのかもってちょっとドキドキしてます。うん、なのでこれは私は早めに、あの早めにっていうか、もしお会計分けるとしてもね、最初にお気に入りに入れとこうかなと思ってますね。そう、めっちゃ人気。あとこのスグログっていうのもすごい人気あるみたいですよ。私はちょっと買ったことないんですけど、人気高いみたいで。それから、ちょっと単品系とかは飛ばしちゃいますね。もう2時になっちゃってるから、まだなってないか、でももうすぐ2時だから。あとワールドクラフトさん、くすみカラーの別のカラーのやつ売ってますね。あ、さっきご紹介したこのメモテリアミニ、猫模様コンプセットとスイーツコンプセット売ってますよ。さっきのやつですね。全種欲しい方はぜひ。単品でも売られてるんでね、好きなやつだけ選ぶことも可能です。あとこれね、マルモ印刷さんの福袋猫盛り、これもねちょっと気になったのはなったんですけど、私このね、フクロウとこの猫ちゃんのファイル持ってるんですよ、もうすでに。で、あと猫なのってこれだけじゃないですか。ここら辺もまあ可愛いけど、猫なのここだから、そう、それでね、めっちゃ最初買うつもりだったんですけどね、ちょっと予算的にも後回しになりました。そう、あとはシーリングワックスね、すごい今流行りですよね。あ、でこれこれ、余白さんのマスキングテープ福袋、これ超欲しいです。ただ5000円なので、まあもちろんね、中に入ってる数からするとめちゃくちゃお得なんですけど、まあ5000円ってね、1回に出てくお金としてはね、うって感じなんですけどね。単品見逃さないで、あのトップのページだけから行くと福袋しか見れないんですよね。普通に単品めっちゃ売ってるんで、
ぜひぜひ見といてください単品ね。いやこの余白さんのマスキングテープ福袋はね多分瞬殺な気がするんですよね。絶対人気高いですよね。そう余白さんのねマスキングテープ結構それなりにもう集めては来てるんで多分被りも多いかなとも思うんですけど、でも余白さんのマスキングテープってめちゃくちゃ種類あるじゃないですか。意外と被らなかったりするのかなとか、ちょっとワクワク感とかも欲しくて、この5000円がね諦めるに諦めきれなくて未だにまだお気に入りに入ってますね。悩んでます正直。でも多分買っちゃうんだろうな。で、レインボーホリックさんもセットいっぱいあって、あ、これね、この旅する喫茶なんか3種類ぐらいありますけど、悩んでやめました、私は。とりあえず、後回し、優先順位的にはしたかな。で、私これ買います。これこれ。バンデさんの福袋、波盛りを買います。この、なんだっけ、一枚一枚剥がせるシールがいっぱい入ってるっていう。11個かな ?11 個入ってるんですね、ランダムで。これ3000はお得かなと思ってて。うん、これいいなと思ってますね。これのね、大盛りっていうのもあるんですよ。買っちゃえって、あの余白さんのやつ。いやーね、欲しいよね。大盛りは5000円。多分、お得度的にはこっちの方がお得なんですけど、まあ、ノートいらない、ノートとデコレーションカードよりは私はこのシールばっかり欲しいんですよ。で3000円から5000円、2000円上がるのに、2000円上がって7個違うのか、2000円上がって7個、2000円上がって7個、あれ、お得的には、お得的にはどうなんだ。こっち11個ランダムでしょ、あれ18個ランダムでしょ、大盛り。狙ってます ?18 個ランダムでしょ ?7 個違って、7個違って2000円。7個違って2000円でしょ1個285円の計算か。285円の計算で、あ、でも、285円の計算。一応、この3000円の福袋で11個だと、1個272円なんですよね。それよりは単価高いのか。この紙とかがついてくるからね。お得はお得なんですよ。そう。いやだからやっぱ波盛りで行きたいと思います波盛りで行きたいと思います。そう、私は波盛りに挑戦します。でもね、これ多分瞬殺だと思うの。このバンデさんの福袋多分ね、特にこっちの安い方が瞬殺だと思う。多分同じぐらいの速度で売り切れると思うんですけど、まあね、まあお財布と相談するとやっぱこっちの方が手出しやすいじゃないですか。多分ね、この波盛り瞬殺だと思うんだよね。だこれはね、絶対お気に入りに入れましょう。だって限定50個だしね。うん、絶対瞬殺だと思う。頑張ります。皆さんぜひ忘れないうちに高評価と、もしまだの方いたらぜひチャンネル登録お願いします。でもこの時間から、この時間から新たに私を発見してくれる方っているかな?でも、もうだいぶ夜更かしですよ。すいませんね。いや、他には、あ、このね、にゃんこ堂、神保町にゃんこ堂のマスキングテープハッシュセットは、前回ね、私、オンライン文具女子博で購入してて、動画で、出してるのでね、もしまだチェックしてない方いたらチェックしてください。まあ、そこでもね、開いてはないんで、ちょっと実物の丸だけしかお見せしてないんですけど、テープしかね、お見せしてないんですけど、買っちゃ、お買い上げ。いや、もうそうよ、お買い上げしまくりよ。やばいよ。あ、で、これね、文具女子博、カードだからお財布と相談します、します。あれ、あ、そうか。今日初めて聞いてくださった方は知らないな、という。文具女子博オンラインは、争奪戦のものを買う場合は、クレジットカード決済じゃなくて、コンビニ決済にする方がいいと思います。
クレジットカード決済は絶対番号を入れなきゃいけないんですよ。あ、ありがとうございました。おやすみなさい。夜遅くまでありがとうございました。そう、コンビニ決済、あ、じゃない、クレジットカード決済だとね、番号を入れなきゃいけないんですよ。番号入れてる間に全部売り切れます。まあ全部とは言わないけど売り切れていきます、どんどん。なのでね、コンビニ決済だとボタン押すだけですぐ決済終わるので、まあ、もちろん後でね払いに行かなきゃいけなくて、その支払いを忘れたら大惨事なんですけれども、とりあえず確約はできる、獲得はできるのでね、権利を。なのでクレジットカードじゃなくてコンビニ決済をおすすめします。はい。そう、だからお財布と相談は大事ですよ。そう、福分けはんこさんね、限定のやつね、買えなかった方とかはね、ぜひここでゲットしてください。そうそうそうね。そう、忘れちゃいけないコンビニ決済ですよ。そう、あ、ほら、シールドーさんも100巻福袋、私前回これ買いました。まあすごい量でしたよ。うん、まあすごい量でした。箔がないマステももちろんあるんですけど、何個かは。でも箔付きのね、キラピカシリーズもすごく多かったし、大満足の福袋でしたね。うん、まあ1巻100円ですから、うん、そう、すごくお得感を感じられる楽しい福袋でした。前々回のオンライン文具女子博かなの購入品紹介で、この100巻福袋ね、開封してる動画もありますので、もしまだ見てない方いたらぜひチェックしてみてください。で今回ね、シールドーさん3種類福袋があって、このキラピカの100巻マスキングテープ福袋と、あとこのね、ライブでもやってましたけど、大きさいろいろアソートテープ福袋っていうのがあります。あともう一個が復刻版で、これと同じようなね、猫ばっかりのやつがあるんですよ。でただそれね、私前回買ってるんですよね。でもね、猫尽くしのセットですごいお得な福袋なんですよ。もう一回買おうかすごい悩んでます。うん、でサイエンさんまた春よ恋セットもやってますね。フリアテープたっぷりセットとかもあって、ほんとね、お得な福袋ばっかりで迷っちゃいますよね。プラスラボさんもね、文具プラスラボスタイル福袋とライフログ福袋ね。マルモ印刷さん、さっきのの犬盛りもありますね。あ、でソカナさんね、ソカナさんこれまたすごいボリューミーなね、グラシン紙気になってるなって方にとっては、一気にいろんなグラシン紙手に入るのでね、お得な福袋にはなってると思います。うん、すごいよね。はい、ありがとうございます。夜遅くまで本当皆さんありがとうございます。いや、2時には終わりたい、ちょっと今頑張ってるんですけどね、量が多いね。私はあとね、この切手の小人お楽しみスタンプとシールの福袋っていうのは1個買おうと思ってます。1000円でハンコとシールついてくるんですよ。これなかなか悪くないなと思ってて、うん、私はね、このワンダーランドのシリーズを買おうと思ってます。ハンコランダムみたいなんですけど、結構ね、どれ出ても可愛い感じだなと思って、ちょっと一個挑戦してみようかなと思ってますね。1000円なんで、なんかもうおかしいよね、金銭感覚バグってきます。1000円なんで、1000円高いしって思うんですけど、普段だったら。でクリアスタンプスターターセット、これ BGM さんのね、これ前回買ってすごい大満足の中身でした。まあ私ちょっと今回は被るかもしれない恐怖があるんで買わないんですけど、前回すごいまあ満足できましたね。これ単品で普段750円とかで売られてるクリアスタンプが3枚入ってるんですよ、この中からランダムで。でさらにこのアクリルブロックが入ってるので、まあ、値段的にはすごくお得、1000円になるんでね。1枚このブロック500円するんで、正直1枚とブロックも買えない値段で3枚とブロックついてくるんで、まあおみくじ感覚で買うとお得感はあるかなって思います。うん、他はちょっ
ですね。1個ずつ全部見ようとしたのが間違いでしたね。こんなにいっぱい確かにあるよねって感じなんですけど、あ、そうそう、これね、さっき言ってた、これ復刻なんで前回もあったんですよ。で、前回買ってるんで大満足の中身でした。もう猫好きさんは絶対抑えるべきっていうぐらい、もう超お得で、値段もお得なんですよ。超お得で超猫尽くしの、全部猫っていう福袋なんで、これはね、ぜひおすすめしたいんですけど、あまりにもお得なんでね、もう1セット買っちゃうかすごい悩んでます。まあ、ただね、予算的にはね、こういう欲張り袋から削っていかないとお金がいくらあっても足りないんですがね。あとは、あ、このキノコ社限定商品っていうのもね、いつも人気ありますね。あとはね、あとはねここら辺ね、これこれ、この神尾ジャパンさんのシール、55枚入りが1万円ってやつ、これね、すっごい気になってるんですけど、ちょっと予算的に私は諦める方向で今考えてはいます。ただね、これ見て、このボリュームすごいですよね。これでも多分マジで瞬殺ですね。30セットしかなくて、いつもこのね、やっぱ100巻セットとか、この1万円のセットって高いくせに、やっぱりすごいお得度なんで、瞬殺なんですよね。数がないのもそうだけど、そうなんでね、これ狙ってる方はぜひお気に入りに入れておきましょう。私もね、まだ悩んではいるんですけどね、1万円なんでねこれを増やすだけで3万円から4万円に上がるわけですよやばいよ。今私がね、お気に入りっていうか買うのを確定ほぼしてるものだけで3万円なんでね。あー、で NB 社さんもね、1万円のシールセット出してますね。皆さんどうしましょうね本当に。あと私これは買おうと思ってます。お皿コンプリートセット、マルモ印刷さんの、これめっちゃ可愛くないですか。こうやってね、お菓子とか置けるんですよ。あと、あのコラージュにも使いやすそうだなと思ってて、すごい可愛いですよね。シールとの相性も良さそうだし、ちょっとこれはね、買おうかなと思ってます。2970円ですね、この6種類セット。人にもあげやすそうだし、これ気になってます。他にはなんかありますかね。皆さん気になってるのあります？このね、乙女印刷さんのデザインペーパー大入りセット、これね、めちゃくちゃ気になってて、今日インスタライブでもね、紹介されてたんですけど、あのすごい可愛いんですよ。で、1枚1枚手刷りなんでね、めちゃくちゃ高級なのはわかるんですけど、まあ、ちょっと他にも欲しいものあることを考えると、ちょっとね、このお値段が私にはきつくて、今回は諦めるつもりなんですが、やっぱ何回もね、見てても欲しくなるんですよね。すごい お得っていうか、まあ、お得はお得だと思うんですよ。なんか普段あんまりこういうはあのデザインペーパーのね、こういう詰め詰めセットあんまりやられてるイメージないので、あの鋼セットみたいなのやられてる、鋼って言ったらよくないけど、なんて言うんだろう、こうちっちゃなね、サイズ感のやつはやられてるのは知ってるんですけど、やっぱ一枚一枚手刷りなのでね、こんだけ多分用意するのすごい大変だと思うんですよ。そうだからね、欲しいんですけど、ちょっと私の財力が足りなかったそう。でもこれ多分瞬殺だと思う。これも、この乙女印刷さんのセットもね、瞬殺だと思います。他には瞬殺そうなやつってなんかあるかな。もうそろそろ終わりそうだな。あ、このね、インク、この、セーラーさんのね、四季折の万年筆インクのアソート、もう結構早く売り切れるイメージありますね。これね、イベント会場でやると1回500円なんですよ。
でそれがまあ880円でちょっと高くなってるんですけど、ただ確実に30本入ってるのかな、そう30本ランダムで確実に入っていると。で私はまあそううまくないんですけど、だいたいいつも26本とか27本とか多くても30本超えたことはないかな。多分上手い人じゃないと30本なかなか超えられないと思う。なので最低保証30本ついてるみたいなもんですから、ある意味まあ、30本って決まってるんですけどね今回は。そうなのでいつもよりもむしろ多めに入れてくれてることを考えると、まあ880円っていうのは妥当かなっていう感じでね。なのでこれ結構人気あるんで、欲しい方はお気に入り入れとかないと買えないかもしれないですね。あとはあとね、私はこの福分けハンコさんのカフェ背景ハンコ4点セット見るってやつが気になってますね。この4つ、このライト可愛くて、あと見るこの2つが欲しくてちょっと考えてます、ね、今回ハンコとシーリングスタンプとシールのセットがすごい目立つ気がしますね。あとはこれはノート BGM さん、結構単品系が多いかな。あ、このねデコラッシュの限定モノクロシリーズ全柄セットってやつですね。さっきの私がご紹介したのはこの黒の4色です。で白はこの3つがあるっていうね。うん、いやデコラッシュ楽しいですよね。ピューって弾けるし全部可愛いんでおすすめ。あと内泊スターターセット、内泊さんのねこのセット系は結構すぐ売り切れるイメージあります。いつも結構人気ありますよ。それからあこのね黎明藤井さんの下敷きも多分人気あると思う。うん、すごい人だかりだったんですよリアルイベントの時に。でやっぱ買えてない方もいたっぽいのでね、オンライン文具女子博で狙ってる方は多いかもしれない。お、最後のページです。スワテリエコンプリートセットね。あでもこのちっちゃいセットはどうだろう。スワテリエじゃない、S&C コーポレーションさん、韓国のねシーラー使ってる会社さんのでっかいセットはねいつもすごい早く売れるんですけどね。そういやーあでマステンプレート4種セットありますね。4種のセット、これちょっと気をつけなきゃいけないのはカッター同じやつもついてるんで、うん、なんだろう、全種類が全部中身違うわけじゃないんですよ。このマステのカッターの部分は同じものもあるってことは知っておいた方がいいかもしれない。そう、まあそれでもねすごい使い勝手良かったんで、やっぱりね私もう1個だけ買っちゃったんでね、この4種セットが買えないんですよ逆にかぶっちゃうからそういうなんか落とし穴があったとか後で思いました。あこのイロドさんどうだろうな、イロドさんのこのクリエイターズコラボとかのセットよりはさっき言ってたやっぱり布とセットのやつ、ブックカバーとセットのやつの方が早く売り切れると思います。多分早く、この中で早く売り切れるとしたらこのアニマルセットとかかな、うん、な気がしますね。超完全に個人的な予想ですけど、はい、これで全部見ました。まあ全部って最後のをかなり飛ばしましたけどね。うん、皆さんの中で気になることあります？なんか私が答えられることでこれって混みそうですかとか、混みそうっていうかこれって瞬殺そうですかとか、まあ完全に私の予想でしかお答えできないんですけど、何かあればお答えします。もうね2時なので何もなければ終わろうかなと思いますけれどもそう、あそっか、最後にじゃあわ私の作ったオンラインの、気になってるリストね、さっきのお楽しみスタンプとシール福袋ワンダーランド
と、これね、なんか悩んでるんですよ、まだ未だに。1万円の神尾ジャパンのめっちゃシール入ってるやつ。でも多分買わない。で、お皿コンプリートセット。これは買おうと思います。で、カフェの背景ハンコセット、カッコ見る。さっきのやつですね。で、これね、多分今ね、お気に入りに入れてるんですけど、ちょっと多分ね、やめると思う。ちょっと他に欲しいもの見つけちゃったんで、ちょっとこれを今悩んでます。やめるかやめないか。このね、桜マークがお気に入りにすでに入れた10個なんですよ。そう。で、10個以上あると、ここら辺、お気に入りに入れれないんですよね。なので、そうすると、お気に入りは、ショップが開設する、開催すると、購入する、カートに入れるっていうボタンになるのかな。カートに入れるっていうボタンがお気に入りリストを、の商品からいけるようになるので、ポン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 ってカートに入れるボタンを連打していけば、お気に入りの商品が全部カートにスッて入ってくれるんですよ。だけど、カートじゃない、お気に入りに入ってないやつに関しては、自分で、商品をあのリストから探してカートに入れなきゃいけないんですよね。なので、そうするとちょっと出遅れちゃうんですよ。だからね、お気に入りに入れる順番とか商品は吟味しないといけなくて難しいところなんですけど、今コメントでありましたね。ちょっと待ってくださいね。コメント見ますね。瞬殺とはどのくらいの速さですか？それはね、もう完全に物によるんですけど、例えばパラグラスさんだと、前回も言ったんですけど、本当に1分以内で売り切れます。多分数十秒で売り切れる。多分100巻マスキングテープ福袋とかも5分以内には売り切れる。てか3分とかかも、持っても。うん、そういうレベルです。瞬殺っていうのはそういうレベルかも。なのでね、かなり激戦の商品たちになりますね、そういうのは。そう、だ多分この神尾ジャパンさんのステッカースペシャルパックとかもどっちかっていうと瞬殺系だと思う。あんまりこの1万円系で長いこと残ってんの見たことないですね。大体瞬殺、まあ数が少ないと思うんで、そもそもね。うん、で一緒にのペンケース、猫ちゃんのやつですね。あとこのバンデさんの並盛福袋。多分これかなり激戦だと思うんですよね。あ、すいません。ありがとうございます。夜遅くまで。もう終わるのでね。ありがとうございました。おやすみなさい。で、内箔のステッカー6種セットと余白マスキングテープ福袋5000円。やっぱこれは買っちゃうかな。あと余白さんの福袋3000円。これね、すごいお得だし、ワクワクするんですよね。でも前回買ってるんで、これもまあ正直悩んではいるんですけどね。ね、先日のパラグラスさんのシマエナガ瞬殺すぎてでしょ。いや、そうなの。もうパラグラスさんのはマジで瞬殺だと思う。うん、パラグラスさんのシーリングスタンプ、今回ガラスペンないんでね、シーリングスタンプ狙ってる方はまあまあ早くした方がいい。ていうか正直、他のものと一緒に買おうと思ってたらもしかしたら買えないかも。いつも、まあ、ちょっと今回ね、ガラスペンじゃないんで、すごい難しいんですけど、いつもだった場合ね、いつもの感覚で言うと、ガラスペンの時は、本当に多分変えてる人って、あのガラスペンのみをカゴに入れて、コンビニ決済してると思うんです。じゃないと、変えない。他の商品とかも一緒に入れてたらポチポチしてるだけでもう多分アウトだと思う。本当にガラスペンだけを押して買ってる。だから送料はね、お会計分けるとそれだけかかっていくんで、送料の分も込みで絶対ゲットしてるって感じだと思います。まあ電車賃とか考えたらね、まあありかなとも思いますね、よっぽど欲しかったら。うん、だから今回もシーリングスタンプなんで、ちょっとペンとはね、また違うかもしれないんですが、でもね、やっぱ数も少ないし、もう、パラグラスさんは一定の人気がね、もう、あるので、欲しい、狙ってる方
または正直シーリングスタンプだけでお会計しちゃった方が確実にゲットしやすいとは思う。それでも買えないかもしれないもん、数が分かんないんで。マステ100巻狙ってたらたらってなってますけどマステ100巻、マステ100巻狙ってる方は早めにお会計、早めにっていうかもうすぐお会計した方がいい。パラグラスさんほどではないにしても、お気に入りに入れれる数ぐらいまでだと思う。10個お気に入りに入れてそれを全部会計するだけだったらいけると思うけど、コンビニ決済でねいけると思うけど、私みたいにこの10個より溢れちゃったやつをさらにポチポチ探してカートに入れるって悠長にやってたら多分買えないかもしれない。いやだからね、悩みどころなんですよね。あ、大丈夫、大丈夫ですよそうだからね、このバンデさんがかなり私の中ではね、今回私が欲しいやつの中では一番、一番っていうか、この余白さんの福袋とバンデさんの福袋が一番やばいんじゃないかなと思ってるんですよ。買うのが難しいんじゃないかなと思ってるんで、このね溢れてるやつらをどうしてもお気に入りに滑り込ませたいんですよ本当は。削って他のやつを、そうだからね、こういう欲張りの2個目の猫尽くし福袋とかは諦めてこっちを入れ込みたいっていうところが本音なんですよね。でもね、できるなら全部欲しいはい、というわけでね、こんな感じでございますよ私の、欲しいものリストはね。あ、そう、この文具女子博オリジナルお裾分け袋とかね、もう正直ここら辺とかまあまだ買えるチャンスあるから、もう今回はやっぱりやめとこうかな難しいですよね。そう、送料もね安くないからね、1000円だからね1回。やっぱお会計できれば分けたくないけど、どうしてもこの お気に入りリストから溢れたやつまで回収しようとすると買えなくなるものが出てきそうな気がして怖いですよね。いやん、怖い怖い。まあでも頑張るしかないね、頑張りますちょっと私もね、もうちょっと吟味します。明日12時なんでね、とりあえず頑張って。あ、そうそうそう、あれこれ何でもこうポイポイ思いつく順番だけで入れてると、もちろん全部がねお気に入りリストに入るだけしかなかったらいいんですけど、10個以内だったらいいんですけど、10個以上ある場合は、ほんとね、お気に入りリストに入れる順番とか、お会計する順番とか考えないと、もうさっきみたいにね、割り切ってお会計2回に分けるとかね、そこまで考えないと勝てない。勝てない商品もあるんですよ。小屋女子 DIY の養生缶詰合わせセット、と15個は単品の方が良さそうでしょうか。それはね、だからお金の お得度、お金のお得度的には絶対この福袋で買う方がいいと思うんですよ。この15個セット、ちょっと待ってね、どこだっけね、15個セットね、どっかにあったよね、ちょっとこっちかな。だけど好きな柄が入ってるかどうかが分かんないじゃないですか。だからそこら辺ですよね。例えばこう好きなテイストが決まってて、ね、なんか猫ちゃんの柄ばっかりがいいとかね、極端な話で言うとそういう感じだったら、まあ猫ちゃん全然入ってなかったとかだとね、まあショックだと思うし、とりあえず何でもいいからお得にゲットしたい、お得感を楽しみたいみたいな方だったらすごいいいと思うしっていうところで、何をあれするかですよね、基準にするかですよね。ちょっと待ってね、出てこないや。小屋女子 DIY さんでしょ、リクケコ、これね、養生詰め合わせセット、通常8300円の商品なんで、それが5000円だから、あ、お疲れ様です。ありがとうございます。
1300円が5000円なんで、3000円安い、3300円安いんでね、いいとは思う。あの、お得度は本当に問題なくお得だと思うし、この2柄は決まってるみたい。そう。で、あとは何が来るか分かんないから、まあ、このブリキ感欲しくて、このブリキ感欲しくて、この2柄が好きで、あとは何入ってもたくさん手に入れて、まあ何個かその中で気に入るのがあればいいなぐらいだったら絶対こっちの方がお得だと思いますよ。値段がお得だから。そう。そう。単価は安いし、あと小屋女子 DIY さんはこのブリキ缶セット以外でこのお楽しみセットっていうのがあって、これ多分あの箱にね、入ってるお楽しみセットみたいなやつだと思うんですけど、これはねイベントでも売られるんですよ、たまに。なんでこれはイベントで好きな柄、そのまあ全部は選べないですけど、こう中見えるんで、この柄の箱の方がいいなとかね、そういう風な選び方はできるから、まあこれ買うんだったら思い切ってこっち買った方が得かもしれないね。あとこれはイベントじゃ出会えないので、お得、なんかお楽しみ感もあるじゃないですか。そう。だからまあ何を得と考えるかですね。単価だけで言うのか、好きな柄のことも考慮したいのかみたいな。で次ね、私4月の大阪の文具女子博で1日目この柄スペン高いなと思って見ていて、2日目にもたまたま通りかかって、このお店いつも人いないな、売れてないんだななんて覗いて、うさぎちゃんの柄スペンを偶然ゲットできたんです。パラグラさんで、パラグラさんで、すごいですね。それめっちゃ偶然っていうか、すごいことが起きてますよそれ。パラグラスさんのブースに誰も並んでなかったってこと？それはね、よっぽどの奇跡ですよ。わかんない。東京じゃありえないですね。東京の文具女子博でパラグラスさんが開始30分以上売れ残ってるのを見たことがないですね。やっぱ東京と地方の、例えばこう、あれとか、知名度の違いとかかな。すごいですね。いや、今考えるとミラクルですよ、本当に。それ超運持ってたんですよ。そのうさぎちゃんのガラスペンは、あの、出会うために待っててくれたんですね、きっとね。いや、すごいですね。そんなことは、まあ、文具女子博オンラインではないですね、絶対。全国からお客さん、ネットなんでね、買えるから。朝一とかでもなく、2日目のお昼、それもしかしたら、朝並んでみんなが買ってったけど予算が足りなくて戻したやつかもしれないですよ。それで出会えてラッキーだったのかもしれない。すごく参考になりました。よかったです。ありがとうございます。よかったら高評価と、もしまだの方いたらぜひチャンネル登録してくださいね。励みになります。いやーね、まあもうね、2時過ぎたんで、まあ一応全部見終わったし、これ以上質問がなければ、まあこれぐらいかなと思ってますけれども、まあ明日いよいよね、夜じゃないや、お昼12時からね、スタートなんでね、皆さん欲しいものをね、ゲットできることを祈ってます。私も欲しいものゲットしたい。まあでもちょっとね、これからまた12時なんで、まあとりあえず寝て、お昼休憩取れる方、でもお昼休憩って大体12時からですもんね。朝電車の中とかでもう一回欲しいものお気に入りリストとかチェックしてシミュレーションして、お会計はコンビニ決済、そう、そこを忘れないでちゃんと登録もしてね、それで12時用意どんで頑張りましょう。緊張するよね。いやもうね、私もね、いつも正直ね、本ちゃんのあのリアルイベントの時よりも文具女子博オンラインは緊張するんですよ。あ、元気な、よかった、元気な声で入れて。
いやー本当に皆さんもこんな夜遅くまでマジ付き合っていただいて、平日なのにね本当にありがとうございます。すいません、こんなに、ね、長くなる予定なかったんです、 なるつもりなかったんですけどちょっと時間配分間違えましたね。精進します、申し訳ない。まあでも少しでもね、実物もお見せできたんで、もうちょっとでもね参考になれてたら嬉しいなと思っております。ありがとうございます。皆さん嬉しい、優しい、こんな夜遅くまでね。まあでも明日ね寝不足になってね、ちょっとポチる指が鈍ってもいけないのでね、皆さんこっからしっかりお休みして、12時ね頑張りましょう。あ、仕事が休みなんですね。うん、12時にねぜひ皆さんでゲットしましょう。皆さんぜひねゲットできたら、この動画のアーカイブでもいいですし、私ツイッターやってるんでね、 X やってるんでね、ぜひ私のなんかどっかにコメントメンション飛ばしていただいて、変えましたとかね、ダメでしたとかね皆さんコメントくれると喜びます皆さんの戦況報告も聞きたいからいつも私ばっか喋ってるんでね、ぜひ皆さんのことも教えてください。はい、それではね本当にこんな夜遅くまでお付き合いありがとうございました。皆さん頑張りましょうね明日。よし、じゃあ皆さん寝ましょう。おやすみなさーい。頑張りましょうね。ありがとうございます。コメント待ってますよ。12時ジャストスタートなはずです。はい。ジャストスタートなはずです。頑張りましょう。頑張りましょうねー。おやすみー。バイバーイ。あれ？また終われないバグだ。すいません。毎回お約束になってる。よし。あれ？終わってないよね。よし、強制終了します。すいません。おやすみなさーい。